い、私たちゾックです。聴覚障害森聖子です。成立かなのです。うなぎさやかです。でしたね。でした。うん、喋ったね。すごい、今日初めてのメディアだったでしょ。そうなんですよ。ゾックとしては、すごい良かったね、この番組で。めっちゃ良かった。本当に良かった。超あったかかったです。鼻の妖精だよ。手取り下げの妖精だよ。胸にして怒りで鼻を咲かせて見て、起きたらね、こんな鼻咲いてた頭。かわいい、かわいい、かわいい、かわいい。矢口まりさんもびっくりしてたよ。見てね、見てね。お願い。矢口まりの火曜ザナイトでございます。はい、皆さん今日はですね、あることを発表したいと思います。 MC の矢口まりです。よろしくお願いします。はい、お、さあ、いいですね。そして一緒に盛り上げてくれるのはこちらの方です。どうも、ZOZO タウンの前澤社長です。よろしくお願いします。あ、ごめんなさい。どうしたの。いや違うんです。そういうことか。なんかカンペで急に何今の。ごめんなさい、ごめんなさい。何今の、超怖い。あ、そういう意味だったんですね。あのカンペにある文字をそのまま読んだから、今の空気意味が、そう、全然僕も意味が分かんなかったんですけど、はいはい、そうかそうか。何何何。ちょっとちゃんと打ち合わせしてくださいよ。違うんです、違うんです。何何何。この前、鳥貴族で飲んでたんですよ僕、はい、ね、芸人と何人かで飲んでたら、はい、横の人がチラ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 途中から見てきて、あ、知っててくれるのかなとか思ってたんですよ、ね、あのサラリーマンのお兄さん4人ぐらいが飲んでて、はいはい、でもう途中何も言われなかったんですけど、そのお兄さん方が帰る時に、あ、すいませんっつって、あ、ずっと見てます、頑張ってくださいっつって、ゾゾタウンの前澤社長ですよね。嘘。そう、え、ほんで、いや、あ、違いますって言って取り木さん来ないでしょ、ね、それ言わなきゃ絶対わかんないよ。確かおかしい、今の意味わかんないですもんね。急に前澤さん、怖かったよ今の。マジでゾゾってした。確かに。 あ、今日調子いいぞ。おめでとうございますっておかしいでしょ、本当に。前回ちょっとね、あ、喉がいきなり出なくなって、声がね、声がね、なかなか出なかったんで、あれですけど、そうそうそう、今日大丈夫。なるほど、うん、今日もね、あのさっきまでね、楽屋でね、はい、あのおじさんグループ、皆さん、スタッフさんがね、楽屋にいらっしゃるんですけど、ワイワイしてたね。そこで、なんか話の流れで、このピンク豆知識、ちょっとエロいピンク豆知識を言い合うっていう時間になって、なんだそれ。11時ぐらいに入って今までずっとやってたんですけど、なんかいいの出た。それで、そう、結局ピンク豆クイズみたいになってきて、はい、そうそうそう、結局1個いいですか、クイズ。うん、じゃあ豆知識じゃなくて、そうそうそう、だから豆、ネットとかに載ってる情報なんですけど、じゃあ例えば、この日本の女性のパンツ、パンティ、平均の持ってるパンティの数が何枚でしょうかって、これをだからネットとかに答えがあるわけですよ。そうそうそう、ネット情報ですよ、ネット情報ですけど、だいたい何枚だと思います。でもさ、使ってないのとかあるじゃん、その使ってんの、そう、男性からしたら分かんないですから、そこが何枚じゃねえかみたいな。なんかね、やっぱこうレギュラー陣がいるわけですよ。あ、一軍みたいな。そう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 、一軍パンティーがいるんですね。私はもう本当にユニクロ信者だから。言ってますよね。もうユニクロのパンツしか履かないですよ。嘘。本当。え、で、前昔はさ、なんかレースのとかさ、はいはいはい、なんか可愛い感じのとか買ってたけど、はいはい、でもやっぱ洗濯とかするってなると、うん、やっぱその布系のやつがいいんですよ。あ、なるほどね。その痛みがあんまりないとか、うんうん、その結構普通に T シャツとかと一緒に洗えちゃうとか。なるほど。あ、そういうのも便利さというか。そうなんですよ。だからそういうのレギュラー陣で考えると、私は8枚から10枚。正解を発表しますよ。お、はい、女性の、日本の女性の持ってる、はい、下着の枚数平均、8から10です。正解。すごい。ちょうど平均。すげえ、マジで。すごい、すごい、今の、すごい、逆にすごい、これはすごい。今のだから
あ1週間だから7っていう答えとかあったりはするけど8はねなかなかマジっすか。しかも8から10なの。ぴったり8から10これ本当に知らなかったね。これはすごい。そう今初めて喋りましたから。いやすげえ当てちゃった。8から10なんだ。いやっていうか何そのクイズこういうことをずっとやってた。だからふんわりとした。使ってないっていうのは何なんですか。使ってない。使ってないのはだからあのほもらい物とか。はあ、もらい物だけど、え、いい下着。え、じゃあもうここぞという どこで着ようかみたいになるわけですよ。ああ、なるほど。そう、だからまあ例えば記念日とかさちょっと待ってください。え、嘘、記念日に。でもね、やじゃない記念日にそれを。いや、わかんないけどさ、そうなんかちょっとちゃんとした服着るときにさはいはい、はい、なんかいいじゃん、きちっとなるじゃん。まあ清掃ですよ、いわゆる。下着で変わるんですかね。いや、変わる変わる。変わります。いや、絶対違いますよ、みんな違うと思う。マジですか。だからあの例えば、うん、勝負の日、うん、もうあのそういう時じゃなくて勝負の日テストとかさあー、そういう時ね。そういう勝負の時、今日は絶対頑張らなきゃいけないとか。そうの時はなんかちゃんとした方がいいかなと思う。その時にレースを履くってことですか今日やるぞって時にレース。私はね、色かな。やっぱ勝負の日は赤だね、うん、なんかね、メイクさんに巣鴨 の赤いパンツを売っているお店でパンツをもらったんですよ。はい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 。でまあそれは普通布のなんだけど、うんうんうん、なんか結構やっぱ履くだけでパワーアップするような気がするなんか身が引き締まるというか。うんうん、だすごいおすすめ。あるんですかね。あの千原ジュニアさんずっと赤いパンツ履いてるんですか。赤いパンツを履かれるっていう、まあ、あんな感じです。へえ。だからこうちゃんとした時、はあはあ、とかは履くかな。なるほどね、うん、あとあのもう一個あったのがその、はい、日本の女性の平均カップ数、はあ、それは言えないもんだって。なんでですか。なんでですか。引くでしょ。え、引くって何。引く引くちょちょ、わけわかんない。平均カップ数ですよ。じゃあ私多分リアルなカップ数だから、うん、引くと思うね。ヤグさんの私はなくて。そうそうそう、あの日本の女性。あ、そういうこと。そう、ヤグネに聞いてないです俺。カップ数教えてください。あ、オッケーオッケー。じゃあ平均だとしたら平均カップ数はいくつでしょうか。C っぽいけど。お、 B。 おー、なるほど。どう。じゃあ B ですね。はいはい、じゃあ日本の女性の平均カップ数、うんうん、C です。残念そのまま行けばよかった確か C と B で。そのまま行けばよかった。おじさんもすごい悩んでた。 C か B かどっちかな分かってんだ、どっちだ。ねえねえすごい楽しそうだ本番前すごい楽しそうじゃないか。それはそうなんですよ。いや、これはもうなんか居酒屋とかで盛り上がる。そうですよ、ね、会話の一つですね。意外といいなと思ってこういうクイズやって。なるほどね。そのネットでね、調べて。そうそう、調べて。なるほど。知識もついてくるし。なるほど。ヤグネはちなみに何でしたっけ。いや、だからちょっとリアルだから嫌。リアルってなんですか。え、引くでしょ。え、引くってなんですか。そのなんか。あ、そうか、意外とでかいんだったね。そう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 。F はないでしょ。F はない。F はない。あるわけないでしょ。F はない。F はない。まあ、C よりは上ですよ。へぇっていうことだけしか伝えられない。なるほどね。はい。C よりは上。ありがとうございます。うんということでね、またいいクイズができた、はいはい、ちょっとうん、今日ちょっとあるのよ、いろいろそういえば、何のエロ話を急に展開させてるんだ。こんなことやってる場合じゃないんだ。違う。さあ、はいはい、皆さん、うん、番組のですね、冒頭でも言いましたが、うんうん、ここで皆さんに一つお知らせがあります、うんうん、はい、この度ヤグフェス開催決定いたしました。これは来ましたね、まあ、ついに。もうちょっとちらほらバレてたんですが、おう、が、まあ、ちゃんと発表できる日が来たということで、今年もですね、うん、私が、うん、総合プロデューサーとしてですね、また、はい、はいはい、いろんなですね、うん、アイドルちゃんたちを招いて、うん、まあなんか第一弾でやったようなですね、うん、まあ、あまりいろんなとこで見られないような形を今年も作っていきたいななんて思ってるんですけども。盛り上がりましたもんね、結構ね。そうだから岡ちゃんがですね、うん、トラブルでね、初回いないというね。
スケジュール抑えられてないというね。本当に僕だけ抑えられてないという。びっくりですよ、初回のイベントに岡ちゃんいないってなかなかですいやでも結果ね、いけたんで。いやだから、うん、まあ今回は早めにもうスケジュールも決まったんで、はいはいはい、絶対に抑えておりますよね。あ、今回は大丈夫です。これもう抑えましたよねって聞かれましたね、うん、あのスタッフさんも。 OK、 はい、今回大丈夫ですので。じゃあ岡ちゃんも参加決定です、はい、ありがとうございます、はい、本当ということで。さあそれではですね、はい、ここよかったやった参加者決定1人目、はい、はい、ということで、じゃあちょっと日時とか発表したいと思います。行きましょう。行きますよ、こちらでございます。ドン、はいはい、ということでございます、うん、開催日が12月2日の日曜日、はい、で場所が品川インターシティホールということで、アベマ TV で独占生放送。いやもうそりゃそうでしょ。でもいやいや、もうこれアベマでやるんだから。これでも前回なんか好評で、うんうん、他のテレビ局の方がアベマでやんないんだったらうちでやるぐらい言ってたんで。あ、そうそう言ってた。なんか今回もアベマで独占生放送やります勝ちました。他にもさ、なんか譲渡しようよ。ダメダメダメ、アベマだけでしか見れない。だって有名なところで流してもらったこさ。ダメだ、アベマでしかやらない。フジテレビとか。あ、そう、うん、ダメダメです。まあでもここでしか見れないということで、うんうん、まあちょっとね、この品川インターシティホールっていうのがですね、うん、1000人ぐらい入るという。来た来た来た。前回はちっちゃい300人、ちっちゃかったから、はい、ちっちゃかった。原宿アストロホールさんから始まり、うんうん、でも私はその段階を踏んでいきたいと思いまして、今回ももしかしたら1000人以上の応募があるんじゃないかと思うんですが、うん、私は徐々にいきたいということで、やっぱ1000人が限界でございます。すごい、前回のだって3倍ぐらいですもんね。だってそうですね。ねえ、これ1000人全然生まなかったら大丈夫ですかそれね。いやもうそしたらさ、知り合い呼ぼうそうしたら家族とか知り合いをで埋めるっていう、そうそうそう、みんな20人ぐらいこう呼んだらもうそうか、全員さん呼べばなんとなく埋まった感じに。いや私も前回友達とか、うん、その家族とかも、うんうん、来たいって言ってたんですけど、はいはいはい、入れないから無理だって断ったんですよ。あ、そうなんですね。そうそうそう、友達とかがめっちゃ行きたい行きたいって言われて、だ意外と私の友達でもちょっとチケットをいただきたいなと思ってるんですけど矢口友達枠をちょっといただいてってことですよね、はいはい、ちょっとお願いしたいんですけども、はい、はい、ということでもぜひ皆さんということで、これね、うん、まだ情報はこれだけしか今出せないんですけど、これぐらいでございますが、また徐々に出演者とか、決まり次第、はい、どんどんこの番組に発表していきますので、そうですね、皆さんぜひずっと見てください。はい、よろしくお願いします。はい、お願いします。で、まだ時間があるんで、皆さんからのですねアイデア、こんなことやってほしいなーっていうのもメールでいただけるとそれを参考にできますので。そうですよね、はい、そんなね、日のね、うん、番組もね、なんかあったりしてもいいかななんて思ってるんで。なるほど、アイデアを話し合う日みたいな、こういうグッズがとかもね、そうやってほしいものとか歌ってほしいものとか本当にいろいろとお待ちしておりますので、うん、バンバン送ってくれる。よろしくお願いします。はい、お願いします。さあそれではですね、うん、なんと今週も、はいはいはい、ほうれん草で来てくれたアイドルちゃんたちがいるんですよね。そうなんですよ、ということで。ありがたいですね。じゃあ早速登場してもらえますか。行きましょう。はい、じゃあアイドルのほうれん草はこちらの方です。どうぞどうぞ。ね、何歳になったの？二十歳になりました。あ、やっぱそういうことか。でも前回出たのだってそんな綺麗になったね。あ、でも高校生でしたっけ。そうだって10代だよ。そう18、9ぐらいで。全然違うね、なんか。いやちょっと色気出てきちゃってます。これはこれでね、またいいですね。新しい。リサロンちゃんは、はい、今回番組は初めてです。初めてです。でも、はい、ヤグフェス1回目に、ね、来てくれたんですよね。はい、今年も開催って聞いて今。おめでとうございます。ぜひ。ありがとう。12月2日、はい、2日ちょっとスケジュール空いてるんですよ。今空いてますってマネージャーに聞いたんですけど。あ、本当ですか。さあ、空いてる？はい。ちなみにさ、はい、2人の持ってるパンティの枚数何言ってんだよ。What? 絶対ダメか。ごめんなさい、今、What? 統計取ってるんで。すいません。それ
はネットで調べてくれ。ごめんなさいごめんなさい。それはねさすがに。さあ、はい、今回あさんこちら持ってきたので、よかったらお土産来てください。お土産です。来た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 。リリスクといえばもうね、本当にグッズが ねおしゃれなんですよ。毎回これはね、かぶってくださったね。あれ T シャツもらって、私帽子もらって、でしょ、そう、すごい可愛いやつ。なんかインスタとかもかぶってくれて、そうそうそう、見てます。あれキャンプに、キャンプというかバーベキューしてました。バーベキュー、バーベキュー、あ、T シャツ、イエーイ、わー、またやっぱおしゃれだな。かっこいいな、これが。裏もこれだってグッズなんでしょ。グッズです、ね、あーいい。あ、ピザ、私たちも大好き T シャツで、これめっちゃいいな。なんでピザなの。ピザっていう曲がありまして、うん、あー、そうなんだ、はい、これめっちゃいい、すげー、あー嬉しい T シャツもう着てる、嬉しい。あ、出るんだ。そう、これね、いただいて先ほど。そうなんです、私たちのおしゃれおしゃれ、いいでしょ、かわいい。そうなんですよ、だってずっと着てるんですよ僕。去年ももらったんですけど、うんうんうん、夏と冬ね、トレーナーと T シャツはもうコンパとかの時はそれを着てます、ね、勝負服なんで僕。このさ、グッズを作ってる人をさ、はい、紹介してもらおうよ。いや、もうぜひぜひ、ヤグフェスのグッズを、あ、お願いします。それはいい、ぜひぜひ。デザイナーがこれおしゃれだよ、かなり。本当にいいですね、素晴らしい。ありがとうございます。ありがとうございます。やっぱ、うん、今度また冬用も。あのツアー玉の1個でもありますから。はい、そうですね。だと CD も入ってんの？そうです。はい、あ、これは発売中の2つなんですけど。アルバムと。これがアルバム。これ1人の絵じゃない？あ、そうなんですよ。江口さんっていう方が、はい、先生に描いてもらって。これは描いていただいて。江口さんってあの江口さん？江口久さん。マジで、はい、すごいな。そうなんですよ。あの江口さん。そうなんです。すげえな。これはメンバーじゃなくて、その方が描いてくれた顔で。はい、あ、じゃあメンバーの顔じゃなくて。メンバーの顔は中に。後ろと。あ、そうか、はい、ね。これがメンバーなんですけど。いや、これは嬉しいですね。すごい、こんな描いてもらって。すごい嬉しいですね。すげえすげえ。なるほど。どういったコネクションを。あ、でも以前も描いていただいたことあって。うん、あ、元から。はい。じゃあ多分リリスクのことが好きなんだね。でしょうね、多分そこは。うわ、おしゃれ。またこれね、あの皆さんニューシングル、うん、さあ、そして、うん、何を今回ほうれん草してくれるんですか。はい、はいはい、あのこの今紹介していただいたアルバムなんですけど、はいはい、今このアルバムを引っ提げて全国ツアーを行ってまして、うん、じゃん、ツアーファイナルが東京新木場スタジオコースにて10月19日に行います。わー、すごい。もうすんだね。そうなんです、そろそろです。新木場スタジオコーストってすごい大きいとこじゃないですか。そうなんですよ、ね、なんですけど、開催が平日でして。あー、なるほど。金曜日なんですよ。そうなんです。でもね、ファイナルだから、はい、来るでしょう。いや、盛大にやりたくて。いや、本当に皆さん待ってます。いや、あのね、リリスクは本当に初めて聞いた人でも、うん、あのね、可愛さとね、かっこよさをね、すぐ兼ね備えててね、共存してますから、ね、嬉しい。一気にね、ちょっとファンになる感じ、うん、だからあの初めてね、聞きに行くのもありだよね、うん、そうですね、こっからね、ぜひぜひ、はい、これを機にぜひぜひって感じ。いやこの前来た時2人の時だったでしょ、うん、だってミナンちゃんと。そうなんです、まだ新メンバー入る前で。そうだ、私それだって iPad でお家で見てたんですよ。入りたい、絶対受かってますようにって。そう、オーディション中だったもんね。中だったんですよ。あ、そうなんだ。受かってますように頼むと思って。新メンバーで入ってるんだもんね。そうなんです、そうなんです。すげー、そうだ。もう慣れましたか。はい、慣れた、やっと慣れました。やっと慣れました、慣れました。もう姫ちゃんとか優しいでしょ、だって。そうなんですよ、メンバーがいい人だったね。みなんちゃんも優しい、優しい、平和だよ。平和です、平和ですね、本当に楽しいです。なんか特技あるんだよね。特技、英語ですかね。英語、はい、喋れますね。そうなんです、ペラペラ。はい、オッケー、すごいペラペラ。いやいや、喋れなそうだけど。いやいやって言う人あんまり。 I can speak English, yeah. When I was 16, I went to Los Angeles for 2 years and a half. That's why I can speak English. ロスいたんだ。そうなんですよ、2年半。留学？はい、ダンスと英語で。すごい。なんかダンスの先生もやってて。やってました。Before I become a member of the Real Girls School。なんか前言ってたね。そういえばね、ヤズフェスの時ね。そうなんですよ。ダンスの先生やってました。やってて、やってました。じゃあ結構いろんな特技を持った。そうですね。新メンバーで。あともう一個特技があって。何何？I'm 148 centimeter. How tall are you?
あーちっちゃいんだ。ちっちゃいんだ。そんな会社何センチですか。145ないぐらい。あれ8じゃないでしたっけ。ないのないの。あれ140。嘘。あの全く一緒だった。同じ身長。イエーイ。やりたかったけど。やりたかったけど。同じ特技。I'm so sorry! そっか、148だと思ってたんだ。そう、あれあんなに楽屋でハイタッチの練習してたんですよ。矢口さんとハイファイブやりたいと思ってたんですけど、でも150センチ未満ということで、ミニモニはやったー。あー、そっか、入れる。 OK サイズですよ。じゃあ、はい、ハイファイブ。イエーイ、よかった。この練習することある、これ。すごいね、ちょっと姫と練習させてもらって、いろいろ特技持ってる。いやー、本当すごい。いやいやいや、今回そのなんか、はい、ライブでやる曲みたいなのはなんかちょっとちらっと今日なんか聞けないですか。あ、でも、うん、私たちライブでも全曲ラップなんですけど、うん、ラップアイドルなので、うん、今回もせっかくなので、ね、ちょっと今日用の短めのラップを即興っていうか、ね、まあ、ありがとうございます。やりましょう。わー、特別バージョン、レッツGo! いきます。かっこいい。始めようか。ニューゲーム、シューレース、結んで登場、火曜ザナイト。アベマケット、バスコ、セイヒカル、ワスマツ、パス、回す、5本のマイク。まず自己紹介、姫とリサーノ。生放送、深夜上げてこう。起きてるやつ、プチャヘンザ。レディカルスクール、Like this!イエーイ、イエーイ、達成。イエーイ、イエーイ、イエーイ。Can you do that? イエーイ、イエーイ。なんかかっこいいラップチーム。すげーかっこいいじゃん。全然入れない、うますぎて。なんかこう入れたらなと思ったけど、全然入れない。絶対入れない。無理無理無理。絶対入らない。だからこの場でこうやるんが正解。わけがわかんない。ちなみにこうないのな。これだよな。これ口が。3本。いやいや。ごめんごめん。これなんか意味あるの？なんかいいチーム。あ、これ物語のマリンちゃんだ。ごめん、誰もわかんないけど。わかんない。はいはい。わかんない。今ので短めなの？結構長かったよね。素晴らしい。すぐできるの？ああいうのは。そう。ね、結構ライブの感想とか前奏も私たちで。自分で作ったラップとかもアドリブでするので、よかったらライブ遊びに来てください。いやー、ぜひぜひ待ってます。素晴らしい。ええな、行きたくなるよね。これはね、もう Please, please, お願いします。ちょっとね、だから12月2日もなんとなくちょっとやったー、片隅になんとなくね、頭の真ん中に、真ん中に Get down the Yeah なんでうちらが好きだからね。そうですよ。嬉しい、嬉しいね。冬服もね、いただける時期になってます。いやいや、持ってきますよ。そしたら持ってきますよ。さ、もらう人じゃないよ。ダメだ。本当にありがとう。いやいや、ありがとうございます。ありがとうございます。じゃあ皆さん、10月19日、よろしくお願いします。お願いします。お待ちしてます。はい、ありがとうございました。はい、ありがとうございました。ヤグフェスで会いましょう。See you soon。それではここで、はい、一旦 CM に行きたいと思います。ミカルスクール、ありがとうございました。ありがとう。嬉しいですね。1個メールが来てるんですけど。あ、なんですか。いいですか。はいはい。ナイトネームタッキーさんからでございます。はいはい。ヤグネ丘にヤグフェス開催決定おめでとうございます。あ、今来たの。そう、今来た。ありがとうございます。今回のヤグフェスでは、うん、ライブとライブの合間に、うん、ヤグネのカジュアルファッションショーを開催してはいかがでしょうか。これいいですよ、タッキーさん。勘弁してくれ。恥ずかしい。見たい見たい。いや、それどうすんのよ。これいいじゃないですか。でもだってもう一着しかさ無理じゃん。すぐ着替えんの。いや、だからそうです、着替えてその間また、うん、何着か。あ、でもさ、うん、アイドルの私服ファッションショーありだよね。見たい。よくない？すごいいいと思う。これすごい。まあ、アイドル衣装はステージで見るとして、うん、その合間合間の私服で、うん、まあ、ダサい子もいてもいいじゃん。確かにね。こんなの着るんだみたいな。っていうのを見たいですね。見たいよね。見たい。あ、これめちゃめちゃいい企画。ちょっと決まったかもな。ほぼ決まったかもな。これめちゃめちゃいいっすわ。カジュアルか。な、何にしようかな。どのカジュアルでね、行くか。そうね、でも2パターンぐらい欲しいよね。じゃあ、そうですね、最初に出て、出て一番最後にもう一回着替えて出てくるわ。じゃあカジュアルからカジュアル着替えて。
それじゃあちょっと一回ね、うん、あの企画としてこれはかなりだからこういう素晴らしい、うん、ありがとうございます。もうどんどんこういうの送ってもらったらそう ね簡単に採用しますね比較的簡単に。いや、うん、でもいい、やっぱりねこの番組をちゃんと見てくれてるなっていう ね、うん、そうですね、すごい嬉しいよね、はいはい、ありがとうございます。どんどんこんな感じで送ってください。ありがとうございます。さあそれではですね、うん、こちらのコーナー参りましょう。はいはい、どうぞ。矢口認定アイドルを探せ。はい、こちらのコーナー、個性的な若手アイドルを招いてアイドル界の大先輩であるヤグネがあれこれ聞いていくコーナーですということでございまして、はい、うん、こちらキャラチャートの方があるんですけど、そうですね、前回は82回目の終身刑ですね、うん、あれどこだったっけ、ガチマジなんですよ。上だ上だ、そうだガチマジだ、そこだここだ、なるほど、そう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 、ガチマジの方に行きましたね、確かに、うん、うん、結構ね、エピソードもね、うん、なんか真面目な感じだったし、はいはいはい、でもね、みんな罪を抱いてる、罪を持ってる罪を持ってるっていうね、そこはちゃんと守ってましたもんね、結構ね。いやでもなんかこう、ハロウィンの季節、うん、すげー活躍しそうな、確かにね、すごかったな、ね、歌とかもね、すごい本格的で、うん、かっこよかったです。すごいずっとペロンってやってもらった思い出がね、結構そう顔ね、ペロンって舌出す、ね、ペロンの時間がありましたね。そうそう、ユーミンがね、すごい色っぽい感じで、そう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 、はい、ちょっと皆さん、あれはもう一回見てください。気になる方はね、ビデオ、はいはい、よろしくお願いします。はい、さあそれでは行きましょうか。はい、じゃあ行きましょう、ということで、うん、今週のね、ゲストアイドルなんですけど、はいはい、先月結成されたばかりなんです、うん、なんか話題なんでしょ。そうなんです。で、メディアが初登場。そうっす。だから先月は、作って、あ、ここが初なの。そうなんです、だからもう初めて出てくれるということで、うん、皆さんお待たせしましたので、はい、早速呼びましょうか、今週のアイドルに登場していただきましょう。ゾックさんです、どうぞ。よっ、あ、なんだすごい、なんだ、え、はい、私たち、あ、大丈夫ですか。はい、どうぞ。私たちゾックです、よろしくお願いします。先月ですからね、先月から出ます。じゃあ一人ずつ自己紹介いきましょうか、うん、はい、超柏森聖子です。歌手をやっていて31歳でアイドルをやることになりました。プロデュースなんですけれども、はい、プロデュースですけど、あの本人たちと同じ立場で、あのこう大人がね、結構プロデュースする感じじゃなくて、こうやっぱメンバーとして一緒に立ち位置に立って応援していきたいということで、一緒にメンバーもやることになっております、大森聖子です、よろしくお願いします。自己紹介が長いめっちゃおもろいすごい。はい、続いて、カメラどこかな、あ、こっちかな、こっちかな、はい、水色担当、戦慄かなです。絶対嘘じゃん水色、全然水色じゃないじゃんよ。少年院を出たんですけど、気づいたらこうやってアイドルになってました、よろしくお願いします。どういうこと、後で聞く、後で聞くよ、はいはい、後で聞くよ、うん、そして、はい、番号が006番の白色担当、うなぎさやかです。私は自撮り詐欺で有名な人間です、よろしくお願いします。そんな自己紹介ある。自撮りなら日本一かわいいです、はい、そうなん、自撮りはすごくかわいいんです。ちょっとじゃあちょっと後で、ね、もうね、いろいろ見せてもらおうかな、ね、はい、じゃあお座りください。どうぞどうぞ。いや、大森ちゃんはだって、ね、お久しぶりです。いやね、あ、面識あるんですか。あるあるある。おうほうほう。でもう本当にあの、ハロプロをね、はいはい、すごい好きでいてくれて、はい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 、でまあ一押しはね、道重が大好きなんだよね、はいはい、道重さんが一番、道重さんが一番ですけど、うん、でもあのバナナゼロミュージックっていう番組で、そうそうそう、あの NHK さん、モーニング娘さんの、あの、うん、周年 の、 あの企画で、はい、あのモーニング娘の魅力を話すっていうところで、も矢口さんはこういう素晴らしいところがあって、あのこういうバラエティーではこういう扱いかもしれないけれどもこういうもう本当にもうコーラスワークもう完璧で、もうこんなにすごくて一番のユニット数か、あの抱えてたメンバーだっていうことを話したの全部カットされてましたよね。それは申し訳ない、全カットされてた、全部カット、いや申し訳ない、こちらいいところあんま言わないテレビ的にね、キャラ的に、テレビ的にね、そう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 、なるほど、いやありがとうございます、素晴らしいです、大好きです、ありがとうございます。が、大森ちゃんが、はいはい、プロデューサー、そうなんですよ、わーすごい、だから濃いんだ ね、 ねやっぱね、アイドル界を知り尽くした大森ちゃんが
作るからこそ、うん、ちょっと豪が、はい、ちょっと出ましたね。豪が出た。豪が出た。豪が出たと。豪が出たとはどういう。豪が出た。その憧れと私にはなれないっていうのと、やっぱオタクとしてずっと見てきたので、でもこう作詞作曲をすごいしていく、うん、ったりとか、うん、つんくさんがやっぱり憧れてつんくさんになりたいので。ワンタンが長いな。なんか情報、喋りたいことが情報が多いので、知ってほしいことがいっぱいあるんですけど、でも私が喋ってもしょうがないから、もう。詳しい人ってすごいよね、文字数が多い。確かに詰め込んできますもんね。でもあれもこれも言いたいという、その愛情というか、情熱はやっぱすごい伝わってくるんですけどね。これ何人組なんですか？まあ、まだ7人ですね。7人まだってことは増やしていくってこと。じゃあちょっとその辺も後ほど聞いていきましょう。聞いていきたいなと思いますけど、まずはですね、視聴者プレゼントの方をですね、先に発表したいんですが、お、何をいただけるんですか今回は。はい、今回はこっち3人のチェキです。チェキ一緒に写ってる。だってこれメディア初だからかなり貴重よ。記念に。ね、はい、こちらを、はい、1名様に。振ったらエミエナ。さすがプロデューサー。はい。振ったらエミエナだからね。1名様にプレゼント、はい、ということで。で、応募方法ですけど、はい、今ご覧のアベマ TV のコメント欄で、Twitter と連携してつぶやいていただくか、Twitter で、こちら今出てますよね、ハッシュタグ、ZOCZOCK ですね、はい、ハッシュタグ火曜サナイト、この2つをつけてつぶやいていただければ応募完了になりますので、はい、番組の最後に当選者発表しますので、どんどんつぶやいてください。はい、お願いします。さあ、じゃあちょっとね、行きましょうか。めちゃめちゃね、いろいろ聞きたいことはありますけど、さあまずはコンセプトからいきます。コンセプトいきましょう。そうしましょうか、はい、じゃあいきます。そうね、今のところちょっとね、謎がすごい。まだね。だってちょっとかなのさん、はい、かなのです。あ、もうこれがまず間違っちゃってね。これスタッフのミスです。そんなことあるんだ、初めてだね。初めてだね、これね。一応この写真だと、この、うん、立ってる右上が私ですね。そうですね。あ、顔出てんじゃん。これ、はい、ちゃんと出してます。今日はこれちょっと、はい、これまたのちょっとおいおい話していこうかなと思います。おいおい教えてくれるの。はい、おいおい、はい、OKOKOK、はい、で、水色担当なの。はい、水色担当です。ここにもすげーピンクなんだよ。今日はちょっと、そうですね、ここで話すべき。あ、あるの？後ほどあるの？後ほど多分話す流れがあるのかな。わかった。はい、じゃあ、ね、コンセプト。これちょっと待って、西井ちゃんじゃないですかこれ。あ、気づきました。これチャリーンですよ、ほら。だよね、西井ちゃんだ。チャリーン様。あ、言ってた言ってた、そうだ、西がいるんだけど、今回ね、どういうこと今回西はね、多分相当来たかったらしい。めっちゃめっちゃ来たかったらしい。確かに西ちゃんいつも来るじゃん。そうそうそう、なんだ。ちょっとね前回さ、来たじゃん。はいはい、前回、ね、西が強烈で。なるほど。もうね、うちお腹いっぱいみたいになっちゃったの。一回ね、はいはい、ちょっと西ちょっと1年に1回でいいかなみたいな。なるほどなるほど。そうそういうことね。そう、西はそれを聞いて、前回来たからのからこその今日でしょ、うん、ちょっと怒ってんのかな、もう。ちょっと怒ってるよ。あの、次来た時爆発するから。これやばいな。いや、でもね、大森ちゃんがいるから、うんうん、あのじっくり話聞きたいなと思って。そうですね、確かに。西がいるとね、もうひっちゃめちゃやるのよ。あいつね、すぐ言われるからな。危ねえよ。危ねえよ。面白いんだけど ね、なるほど。西は1年に1回って決めてますから、ね。はい、そういうことでございます、はい、また来年お願いします。また来年ね。待ってます、はい、好きなのよ、あなたのこと。好きなの、本当に好きだ。さあ、うん、それではじゃあコンセプト、はい、行きましょうか。行きましょう。はい、じゃあコンセプトいきますよ。はいはい、ゾックのコンセプトはこちらでございます、うん、ドン、ゾーンアウトオブコントロール。はい、どう、何、どういう意味。全然これは聞いてみないと分かんないですね。あの、ゾックっていうのがゲーム用語でしてね、うん、あの、まあ、ワーゲームが言えない、ゲームのこの、なんていうか、攻撃できる領域みたいな、うん、ここは攻撃できる範囲だよみたいなのがこう表示されるなんか枠みたいなのあるんですよ。それのことをこう言うんですけど、はい、だからそれがゾーンオブコントロールなんですよ。の略がゾックっていうんですけど、支配領域っていうのが、支配領域、はい、なるほど、あるんですけど、うん、でもこう、まあ、アウトオブ感あるじゃないですか。そうね、はい、めちゃめちゃある。もう出ちゃってる感あるじゃないですか。だからそのゾーンに入れない人でもこうなんか生きやすい世界をというか、まあそうですね、孤独を孤立させないっていうのをテーマにやってます。なんか深いぞこれ。深そうだけど、はい、入って、うん、でも もともとやっぱアイドル、はい、ユニットでいいんですよね。アイドルユニットです、はい、いいんだよね、はい、でアイドルになりたい、うん、そうです。
で入ってきてみんな、はい、どういう風に集められたの？あ、私が声をかけて集めました。そうなんだ。知っててってことですか？はい、はい、そうです。もともと他のとこにいたとか？もともとミサイディっていうあのオーディションを受けに来た子たち。オーディションなんだ。はいはいはい、はい、へえ、うんうん、そこで見つけて。そうですね、新しい時代のアイドルということで。孤独を取り込ませない、はい、まあ、結構まあ今ね、自分が自由だとか、うん、自分で、まあ、キャラクターを作ったりだとか、うん、あのアイドルさんいろいろいらっしゃってますけれども、うん、あのなんかやっぱりなんかプロデューサーの影が見えちゃうっていうか、結局大人に歌われてるじゃないですか。それはよくある。あるじゃないですか、あれがちょっと、うん、でも結局って思っちゃったりとか、うんうん、そういうの消して楽しみたいなっていう気持ちがちょっとオタクとしてあって、なので本当にもう自分が思う自分で戦っていける子を集めて、こういうのが新しい時代のアイドルで、ここからならまだ、ね、結構もうね溢れてる感じ。リターンがね長い。言いたいこといっぱい、ごめんね。いや、わかる。いやもうごめんね、今まで、はい、だおもえちゃんはもうずっとソロでやってるわけじゃないですか、はい、アーティストとしてね、はい、なぜ今回アイドルを作ろうと。確かにね、あ、アイドルのプロデューサーずっといつかやりたいなと思って。あ、そうなんだ。ずっとあったんすね、はい、で作詞作曲とかかなりさせていただいてたんですけど、うんうん、だからもう有名だったから逆になんか大事にしすぎててできなかったというか、うん、なかなか、あ、じゃあちょっと遠慮してた部分があるわけだ。ありますね、ありますね。そうなんだ。意外ですね、それは。すごいね、逆にだからすごいアイドルを好きすぎてっていう。いや、なるほど。なんかフェスとかはさ、プロデュースしてるよね。はい、はい、してます。あのビバラポップ、はい、あれは大森ちゃんの。そうですね、私がメンツを、はい、集めて。すごい、埼玉スーパーアリーナとかでやる。はい、プロデュースしてんすか？そうですね、欅坂46さんとか、あと道枝さゆみさんにも出ていただいて、あと拳、はい、拳うちの後輩拳ファクトリーバンドセットで初めてライブをそこでやってくださったりとか。はぁ、スーパーアリーナでやってんだよ。ちょっとね、規模がね。いや、規模が規模がちょっとすごいな。素晴らしいですよ。あ、ちょっとその話ちょっと詳しく聞きたいんで、うん、OK、ポイント1まずいきましょうか。はい、いいですか、ポイント1、はい、注目ポイント1。注目ポイント1はありますか？こっち、私が、はいはいはい、すいません、うん、どっち行きましょう。これでいいかな、うん、メンバーの個性が強すぎる。いや、本当に行きましょうか。これはそうですよね、もう今聞いてても十分思ってきましたけど、まあまあ、大森ちゃんもとにかく濃いでしょ。濃い、もうそっか。私が一番薄いです、この薄い。え、薄いって思っちゃうぐらいってこと？はいはい、マジか。それを集めたんだ、もう、はい、それ。オーディションではその個性をもうやっぱ大事にするわけ、選ぶ基準として。あ、そのオーディションは、うん、そうですね、なんかいろんな女の子のこと知りたくて、私も審査員やらせてもらってるだけで、何かを選ぶわけではないんですよ。あ、そうなんだ、はい、何になれるメンバーをとかではないので、そこで出会った子っていう。じゃあちょっと行きましょうか、はい、じゃあ、ね、かなちゃん、かなちゃんでいいですか？かなのです。かなのちゃん、はい、かなのちゃん、まずそのかなのちゃん確か名前がそのまあそのスタッフさんがね勘違いしたのか、はい、それとも本当はかな子で。かなのですよ。かなのちゃんなの？上はかな、な、なにこれ？戦慄です、戦慄かなのです。かなのは本名です。あ、本名なんだ。かなのなのね、はい、でも戦慄ついてる。ガチ間違いですね、これは。じゃあ、すややこしいやつですね。なるほど、こちらが申し訳なかったです。なるほど、なるほど。え、戦慄はそのどういう意味合いでこう名前ついてんの？あ、これは私にすごく合うなって思って、この戦慄っていう言葉の響きとか意味が、あ、自分でつけたんですか？はい、自分で、私少年院を出たんですけど、それガチ？ガチです。ガチです。みんなキャラとかないです、ガチのことしか言わない。 あ、そうなんだ、はい、あ、そうか、もうキャラとかなくて、はい、自己紹介で言ってたけどね、ガチで戦える子しか、はい、そうです。ガチ少年院を出たの？そうです、2年間入ってて2年前に出てきました。出たてなの？じゃあ、はい、2年って結構じゃないですか。それはなんかそう言えないよね、でもね。そうですね、いろいろやりました、詐欺とかいろいろ。後で言います。詐欺？今もう聞きたい、言っちゃった、今聞きたいけど。そうで、それで少年院出てきてから、大学受験して、一緒に並行して講談社のミス ID というオーディションを受けて、うん、で、今アイドルやらせてもらって、うん、で、それであとは児童虐待とか育児放棄に関する NPO を設立しようとしてます。ちょっとちょっと多いな、なんか、なんだろう、ね、もうすごいゾッとした。それなんで顔を隠してるの？うん、
これはちょっと、うん、昨日いろいろあって、あの実はメンバーの一人が抜ける、辞めると思う。でそれでなんかムカつきすぎて、泣きすぎて顔が腫れたから、今日はそしたら朝起きたらお花の妖精になっちゃった。そうなの、見て、お花咲いてた。どう咲いてた、個性が循環してんのよ。ややこしいんだよ。すげえじゃん。え、それ衣装なんでしょ。え、一、はい、人違うじゃん。だから、はい、私が用意しました。でも急遽、はい、お花の妖精にしてあげようと思って。急遽なの。すげえ。そうだよ、はい、はー、そうだよ。えいけいこさんは、うん、ゾックのメンバーのメンタルケアも任されてるから。むちゃくちゃ大変じゃん。全部やってるね。そうやって、それも込みだよ。いやだから泣いて目腫れたから、うん、こういったコンセプトで、はい、お花の妖精にしてあげようって。でそれは私をハッピーにしてくれた。すげえ可愛い衣装着てるじゃん。すごいな。ありがとう。ちょっと全身見せて、全身見せて。ありがとう。え、これどういうことなの。作ったの。いや、これは私 の、 あのドグママグマって以前作品で、あのライムちゃんって女の子が着てた、うん、あのお花の妖精の神様の役の子が着てたのを、あったからちょうどいいやっていう。そうですね。かわいい。かわいい。婦人系よね。ファビュラスよね。ファビュラスね。グッドルッキングガイですね。しかも結構なボインちゃんよね。あ、そうなの。 ありがとうございます。見て、あのちょっとシースルーのとこほら。今日はちゃんと見て、ね、ほら。ちょっとシーラなので。あ、すげえ。よく見たらすっごい谷間なのよ。めちゃめちゃすごいじゃないですか。深夜だよね。深夜だからおっぱい面を。あ、そうなんですよ。ちょっと見えてないんですけど。あ、ちょっとその隙間ちょうだい。なんか間がある。あっちあっちあっち、隙間ちょうだい。ちょっとテレビ慣れしてるので、頑張って。こんな見せ方ある。バブリー。なるほど。少年院が俺めちゃめちゃ気になる。少年院とかって 2年入ってた。はい、2年入って、満期です。満期とか。あ、満期とかあんだ。出れるとこなんですけど、満期ですよ、2年。2年なんてあんまないんだ。だから逆に少年側から追い出された人間だから、マジどこでもやっていけないと思ってた。めっちゃ笑ってる、めっちゃ笑ってる。食事とかは、食事。食事？え、なんか、冷凍食品がごちそう。出るんだ。え、一番美味しいのが冷凍ハンバーグで、あとはいつもなんかもうインゲンとかばっか。野菜？豆。自分たちで作ってみたいなやつ、うん、じゃなくて。作ってない。ちゃんとその一人で作ってるおばさんがいる。一人で作ってるおばさん。食堂のおばちゃんみたいな。食堂のおばちゃんがいる。はー。ちょっと初めて会ったかもしれないですわ、その。なんか逆に今日目隠れててよかった気がするな。めちゃめちゃ怖いかもしれない、目が。だって初のメディアなんでしょ、今日。これ確かに全然ね。いやいや、まあまあ写真はほらさ。でも私土曜じゃないと出てます、メディアでも。一人で。あ、そうなの。土曜じゃないと、はい、カーニング竹山さん。竹山さんのやつ。はい、出ました。それ何のタイミングに出たの。あ、それあの育児放棄とかの活動の方で出ました。真面目な方で。そこをやってんだね。真面目な方。それはこれから本格的に。あ、そうです。 NPO 化させます。あ、理事やります。理事をしたいという活動してるんだ、はい、そうです。どうして急にそこなの。どうせアイドルってことですか。うん、違う、その育児放棄が。あ、自分の経験を生かして。そうそうです。自分の経験があるのね。そこはもうなんかあるのね。そうです。で、この拡散力を身につけたので、うん、より発信できるかなっていう感じ。まあ、アイドルになったし。はあ、いや、濃いな。ちょっとすごいよ。だって少年院ってさ、何時に起きるの。え、7時で9時に寝る。すごい短い回答だった。すっごい短いね。7時に起きて、そう、9時に寝る。そうだよ。で、9時の、15分前から座禅やらされて、そこから寝るよ。いやめっちゃ嫌だ。寝るってでも結構あるじゃん、だって間10時間、うん、え、もうだからその間起きちゃいけないから。え、もうずっと寝なきゃいけない。そう、寝なきゃいけない。眠たくなくても。そう、起きちゃいけないんだ。そう、勝手に日課とかやったら、うん、豚小屋ぶち込まれる。え、豚小屋。もう一個先の。あ、なんか集団寮じゃない、一人部屋みたいな、独房みたいなやつが。そう、あー、あるんだ。少年院もあるんだ。そこはだからもう女性だけの場所。そう、女子少年院ですよ。あ、そりゃそう。女子少年ってでもすっごいなんか喧嘩とかありそうじゃない。ない。そう。え、勝手に話すの禁止なの。喋っちゃダメなの。そう、死後ダメなの。そうだよ。で、なんか話したいことがあるときは先生に許可取ってタイマー持ってきて3分しか喋っちゃいけなくて、死後もダメ。そんな厳しいの。そう、だから喧嘩起きない。3分でなかなか喋れないんだもんね。あ、そんな厳しいんだ。いや、あのさ、そのさ、厳しい2年をくぐってきた人に見えない。確かにね。もうあれ、あ、
大丈夫、ちゃんと反省してんだよね。反省してます。してるよね。してます。もう悪いことしない。しない。しない。もうしないよね。ダメだよ、だってもうアイドルになってるから。そう、うん、ね、聞いて、少年院でね、入りすぎて長老って呼ばれてた。大丈夫だ、どこ長老。あかん。泣いた。2年前入ってるからね。泣いた。泣いた。泣かされた。泣かされて。人の中で。大丈夫かな。ちょっとあの、お姉ちゃん、ほんとちゃんとあれよ。これはいいな。大丈夫です。ちゃんと見てた。言って大丈夫です。めちゃめちゃ気になる。少年院のさ、一番の楽しみとかないの？その楽しみ？うん。え、なんだろう。退屈じゃん、基本、多分。M して見る時間。見れる？見してくれんの？1時間だけ見れるから、テレビが。そうなんだ。で、M ステでアイドルずっと見てて、出たらアイドルやろうって決めてた。おお、2年の間ずっと思ってたんだ。そうだよ、思ってた。そうだよ。そうだよ。かわいい。もうあのカーリング女子バリに使うよね。そうだねじゃない。そうだよ。そうだよ。そうだよ。なんか結構すげえ。流行らせて、流行らせて。いやもう、カラノちゃんはね、言ってこうよ。そうだよ。好きなアイドルとかいるんですか？なんか好きなアイドルですか？まゆゆが好き。いや、いいじゃない、全然いいじゃん。まゆゆみたいになりたいんだ。あんまり違う。好きなのは好きだけど、方向性が違う。あ、方向性が違う。違うでしょ。いや、わかるでしょ。違うでしょ。まゆゆ戦慄じゃねえからな。全然違う。ほんと今日顔隠れててよかった。確かにね。いや、面白いのよ。なんか、顔隠れてる分ね、めっちゃ何でも喋っても OK。 確かにセーフな感じありますよね。気がすんの。出てたらね、あれかもしれないけど。妖精だから、鼻の妖精だから。いや、もしかしたらメディアで喋るときそのスタイルいいかもしれない。確かこれめっちゃいいですね。で、歌とかの時は、歌番組の時はあのスタイルで。あ、いいですね。いいよ。良くないですよ。嫌です。確かに少年院の話って OK なのかな。 OK でしょ、だって多分。そっか、OK なんだ。もうね、だってそこは事務所 OK みたいになってる。事務所私です。ああ、そうか、いいんですか。はい、大丈夫です。まあそうだよね、でもみんなそうだよね。言っていいのって言ったら、オッケーオッケーって。めっちゃ聞きたい。だってあんま聞いたことないもん。だって、ね、出て初めて食べる飯とかめっちゃうまいんでしょ。なんか漫画でしか俺読んだことない。おいしい、マック食べた。嘘、涙出た。なんかそういうのって言うよね。一番食べに行きたいの。寿司とか行かないですか？ファーストフードって。マック行きたかった。でも出た瞬間、マックが目に入って、マック入ったよね。入ったよね。入ったよね。何食べた？何バーガー食べたの？ね、チーズバーガー食べた。カマクとかね。ママちゃんはなんか少年に入ってたっていうので、まあやっぱりそのね、普通に学生として経験してないことをしてきたから、まあ個性が強い。はい。まあでもなんか喋り方とかもかなり個性強いなっていうのがあるんですけど。あ、チクリメルもある。チクリ。あ、ライトネーム。おっぱいもぐもぐさんから。やばい、すごい人から来た。ファンの個性も強くなった。すいません。カナノさん、はい、今日フィンちゃんと喧嘩してましたが、何かあったんですか？フィンちゃん、詳しく聞きたいです。ですね、この写真、この洗剤の私に抱きついてるこの仲良さそうな、はい、この女がですね、あれ、どうした、喧嘩した。これ今日はこれは戦慄じゃなくて、鼻の妖精が物申すんですけど。あ、なるほど、戦慄じゃないですね。あ、これはです、ね、どうした。ちょっと族を無責任に辞めました。え、辞めたんですよ。え、もういないの。昨日付けで、だからもう戻ってこられなくなったよ。バイバーイ。バイバーイ。怖え。超怖えよ。違う、でも何、怖え。違うの。え、これちょっとリーダー、プロデューサー、どういうことですか？あ、そう、でもまあ、リーダーはちょっと言いにくいじゃないですか、わかる。なんか噂によると、ツイッターですごいなんか喧嘩をしてたみたいな。そう、私が今日、SNS でやっちゃってんの？ SNS で今日、なんか自分はなんか悪くないじゃないけど、なんかちょっと、なんか自分が被害者面みたいな感じのツイートしてたんですよ。だから私がそれ見て耐えきれなくなって、もう私が、はぁ、てめえ、いい加減にしろよから始まる長文を、ツイッターで送りつけたら、LINE とかでなく。で、なく、ツイッターで。みんな見えてるもんね。みんな見えてます。だからもう、もう、だから知ってるんだ。そう。だから本書、晒してやろうと思って、もう本当に。晒して、もう晒すつもりでやったんだ。晒し上げ。晒し上げ。その写真撮った時はさ、絶対仲いいでしょ？仲いい。だからその時はまだ本書を表してなかった。そのなんかきっかけがあったんだ。いや、そんな悪いものってこともない、この子が悪いのかな。なるほどね。喧嘩、
喧嘩じゃない、やったことは悪いですけど、まあ、この子やめたの ね、そう、なんかもう家族を探していた仕事と割り切れなかった、まあ、他の女の子は私から声をかけたんですけど、この子は自分がそのビバラポップ、このさっき話したビバラポップを見てアイドルやりたいって言ったから、じゃあ入るって言って入ってもらったんですけど、まあちょっと家族の愛をあまり感じられなくて、ずっともうどこが家族みたいな感じのことを言って、家族になっちゃったから反抗期を迎えちゃったんですね、ちょっと。ああ、はい、で、ぐれちゃったんです。ぐれちゃった。そんな優しく言うことないですだってさ、だって本当にどうしたよ。なのちゃん、なのちゃん、今すごい綺麗に収まった。すごい言ってくれたんだよ。なのちゃん助けてくれたんだよ。いいじゃないか、いいじゃないか。でも本当にひどかったね。ひどかったんだ。だってもうなんか、うん、テレビだよ、テレビだよ。今テレビだよ。ちょっと深呼吸してしゃべろ。一回深呼吸してしゃべろ。でもね、いろいろあんだね。悲しいこと言われたのね。いろいろあったのね、そこは。でもでもでも、それがさ、うん、それがほら、彼女の選択がさ、正しかったかどうかはさ、分かんないじゃない。今こうやってやってった方が、もしかしたら、うん、すごいいい人生が待ってるから、絶対泣いちゃった。すごい悪いんだ。せいかちゃんがすっごい悪い顔してる。泣いちゃってるから。ちょっとちょっと待ってよ、どうしたの、どうしたの。みんな初メディアだよ。確かに初メディアなんだよね。どうした、すごかったんだ。もうだから、だ、ね、昨日あった出来事だから。昨日じゃない、ずっと。あ、今日なの。うん、おとといぐらいのやつが引きずって引きずって、昨日バコーンってきて、バコーンってきて、バーンってパーンってなっちゃったんだ。いやだから結構今あれなのね。今ちょっとまだ複雑な気分の時期ですよね。時なのね。そう、こういう時期。ありがとうございます。ありがとうございます。すいません。もう今日メイク頑張っとるに。大丈夫だ、肌綺麗だから。肌綺麗。大丈夫大丈夫。そっか、なるほど。そっか、そんなちょっと複雑な状況なのね。じゃあ変わったのね、いろいろ。はい、なるほど。裏切られた、裏切られた。まだ言ってるの。CM 中にめっちゃ詳しく聞くわ。じゃあ知りたいな。知りたいけどね。そうね、そうね。まあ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 、ちょっとね。そうです、そうです。まあ、彼女は彼女でこれからの人生ありますから。いろんな人がいますよ、ね。みんなはみんなでこれから綺麗な世界が待ってるんだから。オッケー。そう。マインドが。マインドが。オッケー出た。オッケー出たよ。マインドが。頑張ろう。ここで頑張ろう。ありがたいな。オッケー。今のメンバーで頑張っていこう。はい、頑張ります。オッケー。オッケー。その4。濃いですね、確かに。ちょっと濃いわ。濃いわもう。じゃあちょっと、うん、そんなね、うん、ちょっと涙してさやかちゃんのキャラクターというか。めっちゃ気になる。だって私は、うん、ちょっと全然薄いんですけど、うん、ツイッターで自撮りが神な女です、うん、言ってたよね。そうです。さっきね、私は本当に自撮りになると超可愛いんですよ。いや今も可愛い。今もですよ。違うんですよ。自撮りの顔もできるんですよ。もう自撮りの顔やって、ほら、あ、カメラに向いてやって、カメラに向いて。いや、ダメだ。ぷくってする。ダメだってね。でも、もっとレベル違いに可愛くなるんですよ。そうですよ。自撮りなら日本一可愛いです。何それ。ちょっと写真あります？ね、見たい。用意しといてよ。確かにね、確かにね、今のはそうだよね。そう、そっか。でも携帯じゃ持ってきて。あ、携帯じゃちょっと借りても。ちょっと盛り方があるってことでしょ。いや、本当に可愛いんで、ちょっと、うん、ID 言って。あ、ちょっと待って待って。ツイッター借りても大丈夫ですか？ツイッターやってないの。あ、そうなんですか。ありがとうございます。ちゃんとどうしたらいいの？うさぎに、なぎに、さやかって検索してもらう。あ、なるほど。検索して。私のこの感じですね。はい、この感じが。わしです。はい、これでうなぎって言ってた。そうなんです。うなぎなんです。うなぎなんですよ。なんでうなぎなんですか。いや、それは本名じゃないよね。あ、ちょっと本名じゃないですね。あー、これ意味があるの。あ、それで名前入れたいんです。そう、うさぎにしたかったらしいです。あー、そうなんです。好きなんだ、動物描いてる ね。そんな違うんだ。でもじゃあ、かわいい写真を選んだら、あれに刺してもらったら大きい画面に、あ、映るんですね。映るから。これじゃないよ。ちょっとごめんなさい。お気に入りのやつがあるのね。本当に可愛いんで。修正してるの？修正はしてる？してないんですよ。そっか。え、アプリ使わずに？え、アプリです。でも、でも、あ、言って大丈夫ですか？100枚ぐらい撮って1枚選ぶ。あー、なるほど。あの奇跡の1枚みたいな感じの撮り方してるんだ。かけてんだね、そこにね。いいのかけてます。あ、じゃあちょっとつないでもらって、それ、あれにじゃあ、え、どうしよう、これマジで詐欺なんすよね。いや、いいよいいよ、そのなんか、いや今だってさ、可愛いから
どんだけ違うのかっていうのを見たいのよ。入んないんですけど。どうしよう。iPhone じゃなかった。あ、それ iPhone じゃない。すいません。それ他の Android。見したら。あ、じゃあもう見せよ。あ、来た。見える？あー、なるほどね。あー、ひどい。違う。わーい。すごい。すごい。そう、かわいいかわいい。カメラを通すと超かわいいんです。ストップ。あの人初めて気圧的に喋った。ストップ。動くからね。画面動くから。止めてカメラが動いてくれるから。止めて。それそれそれ。うん、それ見して。はい、止まってて。また変わった？あ、かわいい。かわいい。すげえな。え、なにこれ？アプリ使って修正みたいなやってないの？あの、加工はしてないです。まあ、でも加工っていうか、でも B6 言って大丈夫ですか？うん、B612 の、うん、あのちょっと小顔とかは使ってますね。うん、自撮り用のカメラのアプリを使ってます。そうそう、自撮り用カメラのアプリを使って、うん、まあ、それは多分あの全音でやってます。あの私だけじゃないです。加工は入ってます。多少は多少は。あ、でもね、すごくわかるよ。超可愛いんですよ。超可愛いってめっちゃ来てるよ。だからあのこの間ファンの人のまだファンなのか分かんないけど、なんかうなぎさやかだけはなんか実物を見てからオスか決めるって言われて見てみないと。そう、見てみないと分かんないから。そんなの。でもこれかなりだわ。このポーズがさ、あれなのかな。そう、なんかここさやかちゃんのあれなのかな。あ、可愛い。西井さんから電話。にちゃん、え、にちゃん、にちゃん、やべえ、怖い、ね、え、あいつ電話は大丈夫ですか。電話は安全なんで。西ちゃんから電話、やべ、電話来た。やべ、西見てる。絶対見てるよ。絶対見てる、あいつ。さっきにちゃんコメントしてました。え、本当に。マジで。バイ西、本物だよって。いっぱいコメントしてんだって。まさか、にちゃん喋ってる。偽物ばっかり。西、はい、出た。ちょっと切れてんじゃん、西。何、なんて言った？切れてんじゃん、西。え、切れてないよ。切れてないの？電話だよ。どうしたの、電話、どうしたの？何？いや、なんか暇の顔かけただけ見てて。それだけなの？そうだよ。これスタッフさんの携帯だよね。そうです。西、スタッフさんの電話知ってるんだ。そっか、前出た時とかにってこと？そうそう。テレビ電話？テレビ電話してもいい？今。え、テレビ電話でもいいよ。いい？じゃあ、フェイスタイム。西、大丈夫なの？え？あ、西、できる？イエーイ。え？ヤッホー。どこ？え、真っ暗じゃん。え、これベランダ、家の。なんでベランダなの？なんでベランダで電話したの？家族が寝てるから、うさくしたら帰るじゃん。なんかベランダでかけてんの。あ、ベランダなんだ。そう、寝る前だ。そう、もう寝る前よ、私。そっか。そう。それで今すっぴんなの？そうだよ。ちょっと見せてよ。ちょっとだけ撮ってよ。待って、やばい、すごい。大丈夫だよ。ヒゲが生えてる。嘘つけ。見えない。嘘つけ。ヒゲは生えてる。見せてよ。ちょっとだけ見せて。大丈夫。いいよ、じゃあ一緒な。お願い。一緒な。うん。ふざけるな、あいつ、ほんとに。ふざけやがって、ほんとに。ねえ、西。ねえ、なんで呼ばないの？西、ちょっと今日大変だったんでしょ？なんか聞いた。え、今日？いや、ちょっとね、でも私最年長だから、ゾックで。あ、そうなんだ。そうなのよ。だから、ちょっとしっかりしないと、あっちが。え、そうなの？大森ちゃん。あ、そう、私抜きではそうですね。ああ、そうか。ああ、なるほどね。大森ちゃんが一番上じゃん。え、そうだよ、一応ね。だけど、その、さやこちゃん入れなかったら私が一番上なんだよ。ああ。なるほどね。ちょっと離れてるから。大森ちゃんはもうプロデューサーさんみたいな感覚なのかな、みんな。そう。へぇー。すげえ。みんな尊敬してるから。そっか。西ちゃん、もう一回ね、てか、なんで呼ばないの？なんで呼ばないの？怒ってんじゃん、やっぱ。いや、だから西は1年に1回でいいんだって、もう。やだ。なんか、もう本当に、5回喋ったら最後の5回目に、もうレギュラーっていうのを狙ってこようとするから。そうだよ。すぐね、レギュラーになろうとする。しつけぐらい言ってくんのよ。西ちゃん、なんでゾック入ったの？あ、そうだ。あ、なんかね、アイドルやりたくて入ったの。いや、違う、やってんじゃん、他にも、結構。あ、ごめん、西、ちょっと、おかしな話。西でーす！アイドル大好き！なんだ？今すぐ食べよう！西ちゃん！西、バイバイ。西さ、ねえ、西さ、何？もしさ、
あの、うん、家にさ、お気に入りのお菓子あったらさ、うん、確かにちょっと用意しといて紹介してよ。え、いいの？かわいい。見たい見たい。あの、振るから。ある？あの、用意しといて、振るから。ちょっと一回、オッケーオッケーオッケー、スタジオ戻ります。オッケーオッケーオッケー、バイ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 。めっちゃ喜んでる。かわいいとこあるな、ニシも。ニシあれ、ね、あの、ニシテレビ電話いいね。あ、ちょうどいいかもしれない。いつも出演テレビ電話にしようよ。決定決定決定。はい、ということで、ちゃんとレスポンスできてたわ。いいですね。ニシになりましたのでね、ニシの歌詞の時間ですということで、こちらみんな好きなお菓子をね、紹介しようというコーナーなんで、はい、はい、紹介してくださいということでございまして。やばいやばい、来ました。私アンケート、うんうん、これ好きなお菓子買ったら、うん、すげえ高いの買ったら高いの買ってくれるのかなと思って、うん、めっちゃ高級なやつ買って、うん、すげえ画像付きでめっちゃ詳しく送ったんですよ、うんうん、買ってくれて、並ばないと買えないやつ買ってくれて、あ、ダメ、まだ見てないんだ。ちょっとダメだよ。出すなよ。やばい、ダメ、出さないで。食べた、並ばないと。食べたいじゃない。え、食べたい。めっちゃ気になる。じゃあその最後ですね、並べないと買えないのをスタッフさんが並んで買ったってことでしょ。え、並んで買ったんですか。マジすげえ。超食べて、朝から並ばないと。やばい、よくやるな、すごいな、このワンコーナーに。それはやめようって言えばいいじゃん。ダメですって断ればいいんですよ。すげえ優しいな。はい、高いんだ。え、めっちゃ知りたい。じゃあちょっと後ほど、ね、最後に行きましょう。じゃあ、はい、じゃあ僕からいきます。はい、はい、ということで、私の今回紹介するお菓子は、はい、こちらです。ドーン、森永チョコフレーク。これですよ。最高。これね、意外とやってなかったですよ。めっちゃみんな知ってるでしょ。はい、美味しい。ただこれがね、今話題で生産中止ですわ。ええ、そうなんです。来年の夏までで中止なんです。だから僕最後に大好きなんで。なんでなんで。これはでも理由を遡っていくと、スマホと、あ、それ見ましたね、スマホ腰折るな。そうね。あの、スマホと相性が悪いんですって。だからベトベトになっちゃうというか、結構手につくじゃないですか。そんなに。そうそう、そういう理由じゃないかっつって。いやでもさあ、そうなんですよ、他のお菓子全部そうじゃない。そう、そんなこと言ったらそうなんですけど。いやー、それはしょ。そうそう。え、これさ、1個だけ開けよう。これちょうだいちょうだい、横ちょうだい。いいよいいよ、もう持って帰っていいよ。超美味しいっすよね。夏までってなったらまた売り切れちゃうね。で、今めちゃめちゃ売り切れてるんですよ。で、あの、メルカリとかでちょっと高く売ってたり。え、そうなんですか。ぐらいの。そんなに。すごい。そうなんです。あー、いいですね。わ、いい匂い。超美味いからな、これ。これ美味しいよね。はいはい。あ、いた。どうしたどうしたどうした。こぼしまくってっけど。やばいやばいやばい。少年出た、出たての。大丈夫かね。はい、どうぞ。ありがとうございます。どうぞ。おいしいよねこれ。うまい。これついついいっぱいいっちゃうのよね。悲しいっすね、だからこれが。あ、れ、これ食べる時ぐらいスマホで楽しむって。ね、スマホ触んなくてもいいもんね。うまい。いいですね、本当に。この香ばしさがちょっと残ってんだよね。あの、固まってるやつも美味しいですね。うん。うまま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 。うわ、久しぶりに食べたけど美味しい、これ。超うまいから。うわ。これは。これいいでしょ。だからショックなんですけど、この日清さんも出してるんですよ。チョコフレークをもう一個、うんうん、で、そっちが生産中止になるんじゃないかって、そっちも今売り切れてるっていう状態なんですって。で、そっちの方はずっと続くんで大丈夫ですので、皆さんそこだけ安心してください。こちらはなくなります。そっか、うん、森永さんの方は、うん、なるほど、うん、超うまい、いいですね。いいね、これ大事にしよう、この2袋、ね、そうそう、空いてないから、空いてないから。こういうコーナーなんですよ。そうそう、すいませんでした。すごい高いの。あの、応募数字ちょっと最後にしてね。はい、じゃあやめて。こちらはですね、皆さんが送ってくれたお菓子でございます、うん、ナイトネームザッシさん、ありがとうございます。ありがとうございます。矢口さん、岡野さん、こんばんは。こんばんは。おすすめしたいお菓子があってメールしました、うん、私がおすすめするお菓子はこちら。あ、超ひもきゅうです。おー、出た。これ昔からあるよね。ひもきゅう。超は俺知らないかも。弾力性のあるグミをひも状にしたもので、うんうん、1本で2つの味を楽しむことができるお菓子です、うん。超ひもきゅうは1993年に発売され、その時のひもきゅうという名、その時は、うんうん、ひもきゅうという名前でした。そうそう、で、今多分これが、超ひもきゅうに変わったのかな、うんうんうん。
史上最長だからな、どんどん長くなってってんだろうね。チョコフレークやめても食べる、ね、全然聞いてないの。ちょっとこれ知ってるみんな知ってます。遠足の音だったら遠足の音なんですよ。分かる分かる。300円以内だからこれといっぱいなんか組み合わせて買ってたりとかしてた。あ、買ってた。確かに入ってたこれ。入ってた。なんかみんなで分けれるし。これ長いのよね。そうね、似合う。似合う。ちょっと待って、似合うって何？これが似合うって。超怖い。確かにって何？似合うよね。スピリチュアル的に似合うって。これが似合う。スピリチュアル的にかな。似合う。初めてはた超ひも球が似合う。どういうの？行かないけど。あ、食べたい食べたい食べたい。食べよ。横しな。うん、いいよいいよ。横しな。横しな。私の方が好き。ああああああ。もう絡んじゃ絡んじゃってるからほら。これ待って、一本だ。これ一本ですよ。超一本。一本。あ、切った切った切った。切られた。あ、こうやって食べるのね。見てくださいこれ。あ、出た出た出たよ。出た出た出た。これ嫁さんが触った。もらってもらって。何やってんだよ本当に。これさ2種類で食べると味変わったりするんだよね。あ、日本ね、コーラの部分とソーダの部分。こっちがコーラで、わわわ。あああああ、大サービスしてくれる。何やってんだよ本当に。すいませんって言ってる。すいませんって言ってる大森さんが。大森ちゃんなんか私大変そうだなってすげえ。大丈夫かね。大丈夫です。大丈夫。これもいいですね。でもあ、コーラとサイダーでね、弾力あって、いい美味しさが。食べないのございます。いいのね。いただきます。食べないのね。はい、持って帰ります。持って帰る。じゃあチョコフレーク食べますね。好きだな。うまい。普段何食ってんの？うまいよ。味付け海苔。え、全然違う。普段あれ味付け海苔食ってんの？全然違う。あ、だからうまいのね、すごい。食べてどんどん。いいですね、でも。弾力性がいい。ひもきゅうちょうどいい、確かに。おいしい。ありがとうございます。ありがとうございます。さあ。さあ、そして。ボスだよ、ボス。何、本当に想像ができない。これ本当にやべえ。朝から並ばないと買えないお菓子で。何何。すごく高い高級お菓子が登場します。はい。さあ、それでは大森ちゃんからのおすすめのお菓子は何でしょう。でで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 。もう高級でもされすぎて、もうよく読めないやつ。よく読めないやつ。よく読めないやつ。え、これね、どこで買えるの？マジで何？これ、うん、表参道ですよね。え、これ限定？あ、大代官山その辺です。なんてものなの？何なのこれ？ため池さんの。え？え、限定品なんですか？え、これ並ばないと。はい。な、何なの？新鮮なクッキーです。え？ちょっと全然理解できない。知ってるかも。メルカリで私落とそうと思ったことあったけど、メルカリで落とそうと思ったけど、あの結局売り切れてて。うわ、すごい、なんか。いやー、確かに。それはさ、お店の名前かな。あ、それお店の名前。つっかべかい、それ。なんですか？つっかべっかライカヤマ。な、もう一回行く。ツイッターでバズってた。つっかべっかライカヤヌマっていうお店の名前で、テーベッカライっていうクッキー。クッキー？テーベッカライっていうね、名前らしい。メルカリで全部売り切れてたこれ。やばいの、やばいの。え、開けますよ、開けますよ。よし、行こう。すごい。でまだ紙あるわ。これなんですか、差し入れとかで食べたんですか、最初。で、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 あ、違う、お得の献上品です。お得の献上品です。あ、じゃあファンの方が並んで買ったやつを食べて、気に入ったんだ。感動して、はい。食べていい？でもさ、見た目、ちょっと待って見た目すごいさ、普通のクッキーに見えるんだけど、そんなね、どれがスタンダード？あの、この、これですね。これ、はい、これ、ちなみにこれいくらですか？これで4000ぐらい。うわー、3780円だって。嘘。え、嘘。かっけー。え、すごくないですか？やっぱこれお菓子じゃないよ。やばい。じゃあちょっとこの普通のから食べようよ。食べましょう、食べましょう。何これ、新鮮な。一世のせい食べよう。一世のせい食べよう。そうだね、確かに。ちょっとでもなんかね、崩れちゃいそうなの。怖いね。あ、大丈夫です。いいよ、いける。ぎっしり詰まってますね。怖い怖い。割れちゃいそう。あ、頑張って。あ、ちょっと割れた。あ、ちょっと頑張って。まあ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 。え、何が違うのよ。4000。食べるよ、はい、みんなで食べる、はい、せーの。なんこれ、やばい。どうよ、なんだろうね、あの
どう、な、何？口の中でなんかね、なんつったらいいのかな、こうほどける、ほどける、ほどける、全然歯もなくてもいける、こんなすごいよ本当に。なんか溶けるっていう表現ではないの。食べたこれ一瞬で高いってわかります。なんかサラサラした砂を口に、そんな感じ、サラサラ、めちゃくちゃ、いや言い方がすごい悪いですけど、あれめちゃくちゃ美味しい砂を食べてる。美味しい砂だよね、美味しい砂。これ食べていい、これ食べてもいいですか、これ食べていいよ、食べよう。じゃあもうこっちもあるよ。美味しい、これやっぱめちゃくちゃ美味しい、めっちゃ美味しい。これなんだろう、ちょっとマカロン風になって、なんか口ってこんな広かったっけぐらい美味しさ広がりませんね。うわーってなるめっちゃ美味しい、うまっ、これやばい、これやばい、これ何、間に何か入ってるんですか。これチョコレート、チョコが入ってる、うん、え、じゃこれ食うわ。何それ、うーん、でかい、うん、めちゃめちゃ食うな、それ何、こんなどう、うまっ、おいシナモン、いや、シナモン、っていうかこれね、何これ、表現しづらい、いや、どう美味しいか、いや、無理食べたことないものですもん。なんかあれですよね、しっとりクッキーとかよくあるけど、そういうしっとりじゃなくて、うん、そう でもなんかそのバターやばいみたいなクッキーとかでもなくて、なんか、まあ、なんて言えばいいのか分かんないけど、ね、美味しいクッキーです。分かるよ、分かるよ、言いたいこと分かりますよね、言いたいことすごい分かる、食べたもの同士は分かるよね。これはでもすごいね、これをさ、やっぱみんな並んで買うわけでしょ、うん、やっぱさ、その日本の人ってさ、やっぱ味覚すごいよね、すごいグルメだよね。昼過ぎぐらいになくなることもあるぐらい、昼過ぎになくなる、買えない、予約しない、じゃあちょっとこれも食べとこう。もうね、しばらく食べれないから。え、これでかくない、これみんな割りましたよね。あ、ありがとう、うまっ、これもじゃあ食べとこう。いや、これすごいわ、4000するだけのことはシナモンありますね、うん、めっちゃ美味しくないですかそれ、うん、あ、これもまた別、シナモンだ、ちょっと前やばい、太る、明日からまた味付け海苔食べなきゃやばい、うん、へえ。これだから、これ大森さんでもそんなしょっちゅうは食えないでしょ。だから食わないです。なんか北海道のお宅がくれるんですけど、うん、へえ。北海道のお宅がくれる、その北海道のお宅でもあんまり手に入れられない。いや、食おう、ね、今日はなかったよって言われる。これはうまいわ。これもっと流行りそう、うん、じゃあため池さんの方にしか売ってないですかね。いや、食べれて嬉しかったな、うん、にんちゃんどうも、にんしー、クッキー美味しいよ。にんしー、クッキーめっちゃうまい。めっちゃうまいよこれ。いいな、食べた、お腹空いた。え、にんしー、おすすめのお菓子あった？あったあった、見て、犬も連れてきちゃった、ほら。え、かわいいの。かわいいでしょ。あ、ヨークシャじゃん。犬だ。そう、ヨークシャテリア。ヨークシャテリアじゃん。うちもヨークシャテリアだよ、実家。あ、おそろっちじゃん。おそろっちだね。にんしーとの会話慣れてきたな、ちょっと。見てお菓子これ何あ、ヨッカ、これセブンイレブンのヨッカ。え、これ知らない、美味しいよね。え、知らないの、これ超うまいよ。え、何ちょっと、え、何ヨッカ、え、これ、ね、普通のヨッカ、なんて書いてあの、粒が入ってないやつ、練りヨッカだよ。コシアンね、練りヨッカ、そう、コシアン、コシアン、コシアン。そのさ、2種は何、その、和なのお菓子。いや、違うね、今ちょっとバッグにこれしか入ってなかった。え、これ言ってもいいですか。なんか、この間レッスンの時に、にんちゃんがなんか、うん、うちめっちゃお菓子持って、なんかお母さんに、マリナ待って、これだけ持ってきなって言って持ってきたお菓子がカルパスと、この羊羹を。カルパス、カルパス、出たカルパス。なんか羊羹カルパスみたいな10個ずつぐらい持たされて、お母さんに持たされたやつと、これそう、あの、聖子ちゃんに、お前さんに渡そうと思って持ってきた羊羹だけど、いなかったのよ。それで、ぐちゃぐちゃになって帰ってたの。バッコロ。みんなちょっと食べてみて。あの、いつも羊羹くれるの、なんでこう。え、食べる。世話になってますって羊羹くれるの。世話になってくれるさ、羊羹ってトラやじゃん。これじゃないよ。これかも。めっちゃ美味しい。西ちょっと食べてよ。西食べて。ちょっと待って待って。マスクちょっと取ってよ。下から。あ、怖い。何やってんだよ、これ。怖っ。姉ちゃんどうした、超怖えよ。超怖え。何これ。どう、美味しい、食べた。美味しい。でも結構ごめんなさい。ね、西ね、あの、テレビ電話めっちゃちょうどいいわ。いい、最高だね。マジ？うん、いい。じゃあテレビ電話で呼んで。ほら、なんかさ、やっぱ深夜だし、そんなに大きい声も出せないじゃん、今。
え、それな、ベランダにいるからさ、出せないよ。それな。ベランダがいいんだろうな、やっぱり。この時間のベランダの西のテレビ電話が一番ちょうどいいわ。マジで？あ、すごい、ちょうどいい。この、うまいっすよね、この自分のやり方も。そうそうそう、ちゃんとしてるし。西、今日夜飯何食べたの？え、今日？うん。え、何食べたっけな？覚えてない、何食べたか。いや、そんな年でもないでしょうが。そうだ覚えてない。さっきだよ、ちょっと、二人の顔見れてよかったよ、今日。嬉しいよ、じゃあ。いやいや、よかったよ。まあ、ほら、ニシーのことは、うちらはね、うん、ちゃんと思ってるから。うん、親友だもんね、うちら。好きだし。ただ、ちょっとやっぱ、その、今日ね、いいものを見つけちゃったから。何？いや、テレビ電話よ。あ、これからこうなってくよ、多分。え、じゃあ全然いいよ、別にテレビでも。今度西がさ、そう、所属してるアイドルの時さ、うん、あの、うん、メイクしてベランダいてよ。そしたらほら出れるじゃん。オッケーオッケー、分かった、うん、結構画面の半分今西だから、うん、そうだよ、オッケー、うん、ありがとう。なんかメンバーとかに最後なんか言いたいこととかある、うん、なんか言いたいことある？あったら今、ほら喋ってみ。え、いや、なんかすごいじゃん、今日真ん中のお花。真ん中のって呼ぶなよ。メンバーだろ。なんかすごいじゃんって言われてるよ。いや、うちら仲良く頑張ってこうね。うちらはね、うちらは頑張ってこう。マジで、でも仲いいんですよ。またやりやがった。本当に。ね、じゃあ仲良く頑張ってこう。あ、メンバーに言ってた。あの、女子校のギャベーやべえ会話になってるから。本当だよ。じゃあちょっとね、あの、西仲良くやってね。3人よろしくね。ちょっと3人よろしくね。わかった。任せてくれ。バイバイ。バイバイ。おやすみ。バイバイ。末永くよろしく。バイバイ。じゃあね。待って。バイバイ。バイバイ。いや、西いいよ。いいですね。緊張感出してきた感じ。いや、急に。緊張感出してきた。めちゃめちゃいいじゃん。さあ、じゃあちょっとここで一旦 CM にしたいと思います。いやー、いいですね。ちょっとそれよりもクッキーがうめえ。いや、臭くないですか？やばい。ダメダメ、もう絶対ダメ。始まって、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 エジソリさん。ダメダメ、ダメダメ、ダメダメ。ちょっと一回、ダメ、一回しようか。生放送、生放送が。皆さん、今ですね、CM 中にどういった喧嘩があったのかと、原因とかを聞いたんですけれども、これ一切メディアでは出せません。絶対ダメです。はい、無理です、はい。無理です。で、喧嘩も結構な、なんかやりとりがあったみたいなんで、うん、それも言えません。はい、ということで、注目ポイントの2に行きましょう。素晴らしい。はい、さあ、それでは、行きましょう。おもりちゃんから行きますか、はい、うん、はい。あ、こんな弱いやつ、すいません。弱いとかないですよ、大丈夫ですよ。はい。はい、おもり成功の曲が SNS で爆発的に大人気ということで。今 TikTok ってあるじゃないですか。はい、はい、めちゃめちゃ有名。あれですごい私の曲バズってるんですけど。そうなんだ。そうなんですよ。でも私の名前じゃなくあれ勝手にあの人が上げるやつなんで。あ、確かにね。名前出されずにタイトルも変えられてるんで何もあの利益は得てない。けどバズってて嬉しい。どれだろう。勝手に使われてんだ。アイドルソングっていう曲で、うん、であのアイドルのなんか自己紹介あるじゃないですか。うん、あれも本当にやっぱ自分発信のものが好きなので、うん、あれはなんか本当にアイドルが作ってるアイドルだと思ったのであの自己紹介つなげただけの曲を作ったんですよ。あ、みんなのいろんな自己紹介を、はい、全事務所に許可取っていいですか、いいですか、取って作って、それがみんなこれだってサッシーも踊ってくれたって。そうなんですよ。で、まあ、真似したら可愛いじゃないですか、アイドルがやってることだから、うんうんうん、で TikTok でちょっと流行ってるっていうので。え、ちょっとなんか映像があるって。あ、ある。はい、え、見たい。いいですか、じゃあその TikTok どうぞ。はい、360度どこから見てもアイドル。知ってる、バゴラッキーセブン。TikTok ってあれ、こうギュッカンクンってなるんですよ。わかりますか？なんかでもそうだよね。顔がギュッてなって。加工されるんだ、ちょっと。そうだよね。だから私も見てもらってわかるんですけど、超可愛いです。可愛いんだ。さやかちゃんもやってんの？え、やってます。同じやつ？なんでそっち出さないの？なんでそのあの方のを出したの？確かに。なんで違うメンバーじゃない人の出したの？一般的に流行った。一般的に。あー、なるほどね。でも聞いたことある。ありがとうございます。嬉しい。ありがとうございます。これすごいな。それはだから大森ちゃんが作った曲なんだ。そうなんですよ。いやー、マジか。これはヒャダインさんが編曲で、はい、
ヒャダインさんが編曲。そうなんですよ。でも今やっぱ TikTok でさ、まあ、バズるっていうの、うんうんうん、とさすごいよね、うん、本当にその曲売れたりするじゃん。多分狙ったら滑るかな多分、うん、あそうなの。本当は考えてなかったでしょ、はい、考えてないです、TikTok、はい、そっかそっか、たまたま誰かがこう使ったら、はい、みんなが真似するようになったんだ、うん、はいはい。はなるほど。大森さんだからそもそもいろんなアイドルに曲を作ってる。あ、はい、作ってます。はい。とどんな方ですか、例えば。あ、でもハロープロジェクトさんだったら、あの阿部なつみさんのソロ曲とか。え、ちょっとすげえな。え、はい、ソロ曲、あの周年のアルバムに入ってる曲です。え、そうなの。マジ全然知らなかった。あ、そうなんだ。はい、めちゃめちゃすげえな。キュートさんとか。え、全然そこは知らんかった。そこまでだとは、はい、え、キュートの曲やってんの。無限クライマックスっていう曲。めっちゃ嬉しい、ありがとうございます。あ、そう、はい、めちゃめちゃびっくりしてるけど。と思ってすごいね。今何曲ぐらい発信してんの、その自分以外の。もう分かんないです。すごいんだ。はい、なんかちょっとわかんない。ちょっと待ってよ。すごくね。印税やべえんじゃねえの。いや、多分、そっか。やべえよ、多分。お世話になっております。ありがとうございます。えぐいや、多分。いや、すごい。いやいや、絶対あるでしょ、だって。いや、私は本当に羨ましいもん。え、なんですか、作曲できる人が。印税でずっとさ。あ、ずっとよ。ずっと入ってくるんですか、あれって。だから。ずっとよ。ずっと入ってますよ。だってカラオケで歌われたら。そっか、そこでも入るし。とか。あとなんか、今はもうほら、うん、ジャスラックとかがあって、はいはい、そう許可取ったらそこにもとか、すごいよ。とにかくすごいと。でもアイドル、いやすごい才能だな。TikTok のこの曲の分は入らない。これは入らない。これ入らない。だって勝手に使われてる感じなのね。他に今いるんですか。ここ例えばアイドルとか。あ、他の。わかんないけど。はい、いるかな。アップアップガールズ、レディーベイビー。え、アップガモ？はい。マジか。すげえな。まあ、道枝さんも。がっつり、やっぱうちとがっつりやってたんだね。そうですよね。レイベイビー。あ、キッカも、はい。キッカ？え、キッカも？キッカも。3曲ぐらい多分。そんなに？めちゃめちゃやってんな。3曲も？はい、やってます。すげえ。マジでびっくりする。やばい。いや、もう才能あるっていうのは知ってたんだけど。はいはいはい。そこまでかというね。なるほどね。すげえ、そんなにいろんな人に提供してると思ってなかったから。え、それそもそもその、はい、オファーが来るんですか。この大森さん書いてくださいって来るのか、それとも自分で作ったんですけどって持ってくのか。あ、来たものを受けます、基本的には。あ、そうなんだ、はい、へー。でも道枝さんの曲はもう作って勝手にアルバム作って。でも全曲じゃないでしょ。あ、違います。あ、もうしかも使われてもない。もう勝手に自分が、道枝さんがもし歌をまたなんかあの休業された時にまた歌を歌うことになったら、こんな歌が聴きたいっていうので勝手にアルバム作ってあの保存してあります。何それ。はい、すごい、すごいな。そんなやってたんだ、ちょっとびっくり。なるほどね。いや、印税生活してんのか。そこをめっちゃ言うんだよ。いや、羨ましくてしょうがないのよ。ちょっとヤグネームちょっと一曲書いてもらうってのね。いや、聞きたわーい。お、聞きたい。あるんですか、矢口さんもこれ歌ってほしいとかある？めちゃめちゃありますよ。マジで？あるぞ、あるぞ、これ。この前、まあいいや。矢口さんっていうのがあるんですよ。そこで、あのね、曲をね。矢口さんのですか？めっちゃ書きたいっす。マジで？嘘！めっちゃ書きたい。いや、そんなめちゃくちゃ嬉しいよ。去年、矢口さんの歌大好き。去年、新垣さんが書いた。すごいでしょ、作曲。マジで？そうそう、作曲に入れなかった。そうそう、だからこっち今年と。新垣さんも次でいいんですか？いやいや、もうなんかね、いいっすよ。聞きたい。本当に、うん、わ、マジで？これいけるかも。なんか、本当に頼んだらいけそう。そう、ちなみにどんぐらい？あ、いろんな人、いろんな人。いや、それはそれは。それ払いますよね、さすがに。それはもちろん、もちろんあります。すごいすごい。矢口さん、だって声めっちゃ好きなんですよ。歌めっちゃ上手いんですよ、だって。いやいや、そんなことやめてやめて。本当に。マジですか？怖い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 。誰と一緒に歌っても合う声で歌うの。いや、だから、その専門的なことわかんないですけど、歌丸さんとかも言ってたんです、確か。矢口さん、めっちゃ歌上手いんだって。違う違う、本当にやめて。ハードルが上がっていく。怖いよ。それで、そう、新曲書いて。行きましょう、行きましょう。いや、嬉しいなぁ。マジで？ちょっと、後で話して。後でね、裏でちょっと細かい話を。いや。どういうイメージの曲なんですか？
あ、そう。でも何でも歌えるからな、じゃあ矢口さんに言ったら。歌えないよ。何でも歌え、何でも歌え。もうすごいレンジ広い。もう何でも歌える。すごい広い。すごい、すごい広い。え、そのやっぱポップスというか、そのなんか明るい曲の方が多いの？あ、そんなことはないです。あ、合わせます。依頼に合わせます。明るいのも聞きたいな。去年はちゃんと歌い上げた。そうなんだ。で、あの歌詞とかもなんかやばかったんだね。はい、歌詞がヤグネーがなんか作って。なんだったっけな、あのすっごい歌詞あったんだよ。ね、暗い。あの、だって、あの、言ったら私があのお休みしてる時に書いた詞だったから。ね、すごかった。でもまあそれはほら、お休みちゃん詩書いてたんですか、読み。いや、詩っていういや、それはもうあの後で読んでくださいよ。あるんで、あるんで。いい歌詞なんですよ。いや、でもね、明るい曲いいね。うん、明るい系の曲で一回作ってもらって、いやちょっと本当に頼みたいな、わーわーわー、お願いします。番組使っちゃって申し訳ないねえ、これでノーなんて言いづらいじゃん。そうそうですよね、だからちゃんと裏でね、ちょっとね、時間さえあれば、うん、ちょっとお願いしたいなっていうのはありますけども、すごいな、確かに。いや多彩ですよね、すごい、こんなにがっつりし、で作詞もやるんだよね。作詞も、はい、はー、あ、両方やるんだ、大変。いやいや全然大変。でもアイドルをやりつつ、そういうまあその、うん、まあ裏方さんって言っていいのかあれなんですけど、まあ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 、まあ、基本がシンガーソングライターなので。ああ、そっか。はいはい。でまあ今も活動ずっとしてるんですけど。ソロもやってんの？はい、そう、そのままやってるので。すげえ。だって。さやこちゃんはすごい。すごいね。やばいんですよ。曲もやばいんですよ。もう全部刺さるんですよ。うんうん、やっぱそこに憧れて入ってる。そうです。私聖子ちゃんずっと大好きで。あ、そっかそっか。そうなんですよ。それでもう、え、あのよ、あのゾックあの緊張感が伝わる。いいよ。あのゾックにあの入らないって声かけられた時を。あー、もう超テンション上がった。そうだよね、本当に聖子ちゃん大好き。同世代の女の子みんな大森聖子ちゃん好きで、もうカリスマ的な感じです。だから、今もツイッターでゾックって噂すると、私もゾック入りたいが絶対にもう何件かあります。あー、今でも本当にそれぐらい。 そこに入ったんだからさ、やっぱやめちゃダメよ。絶対やめない。え、それ言ってあげてじゃん。だってもう彼女はもうやめたでしょ。やめたよ。いや、だからもう無理じゃん。じゃあいいじゃん。もういい。でも感謝の気持ちがないから。いやいや、ね、意外と言えなかったりもするからね。うん、思ってても、ね。いいじゃん、入りたいとこに入ったメンバーはもうそこで行こう。頑張ります。ね、オッケー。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 そっか、なるほどね。さあ、そしてですね。あ、もう、もう CM 一回行きますか。CM 一旦行きまーす。CM 行く。はい。メンバーにめっちゃ優しい。すげえいいこと言ってくれる。なんか、あ、ちょっと怖かった。そこを心配してた。いや、そうじゃなくて、なんかもうすごい、なんかこれから人生のことか、CM 開けてた。CM 開けてた。なるほどね。やってくれるから。メンタルケア任せてもいいですね。メンタルケア。確かに。今ね、CM 中にね、この大森さんがね、本当マジで最初の番組が矢口さんでよかった。いやいやいや、天才すぎる、天才すぎる。メンバーにも優しいんだよ。いやいやいや、もう私からしたらもう今日あの大森ちゃんのことよく知れてよかった。ああ、そこね。うん。いや、なんか本当いろんなところの噂しか聞いてなかったから、こんなすごいっていうのを今日改めて知れた。ああ、なるほど。ある程度は知ってたけど。だから二人はもうそこにいるってことをもうね、本当に。すごくそうだよ、まあ、ありがたいと思ってね、ユニットをねこれからやってくださいよ、ね、頑張ります。頑張ろう、いい、ね、頑張ります、頑張ろう、絶対抜けない、ね、絶対抜けない、そうしよう、そうしよう、うん、頑張って。さあ、まあ、ちょっとね、音楽のこともね、はいはい、聞きたいので、うん、あの今回ミュージックビデオをですね持ってきてくれたということなんですけど、見たい。これ大森ちゃんが作った曲、はい、そうですね、まあ、曲作るのお金いるので、私の個人のプロジェクトのアルバムに入れて、それをとりあえずゾック始まるよっていうのに使ったっていう感じですね。なるほど、はい、提供したみたいな感じだ。そうですね、ここなんで声だけ私なんです全部。まだそうです、ライブはみんなで歌ってるんですけど、私のアルバムに入ってるので、ちょっと、あー、声だからまだ私なんですけ ど、 けど、ライブではみんなで歌ってるんだ、はい、歌ってる。なるほど、了解しました。はい、じゃあこちらのミュージックビデオ、じゃあ曲振りの方お願いします。はい、聴いてください、ゾック実験室。なるほど、うわー、かっこいい、
すごい。もう西がいいっすね。もうなんかもう可愛いのちゃんと取って押さえたのにちょけてんのばっか選んでくるんですよ。ああ。ダメ出ししてくるんですよ。これよりもちゃんともう白目向いてるやつしてくださいみたいな。返してちゃんとってなんだよと。こっちは可愛く取ってんのによみたいな。なるほど。そもそもさ、その西が入った経緯って何なの？あ、まあそうそう、生うどんの時に結構。世話してたんですね。あ、そうなの、はいはいはい、それを楽曲としてってこと？いや、楽曲よりあの私生活とか、プライベート？プライベートで、あの、まあね、にっちゃんの悩みとか聞いてたっていう。あ、そうなんだ。そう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 、みっちゃん派ってこと？みっちゃん、あ、まあ、どちらでもなかったそこは、ね、まあ、主に西の悩みを聞いてた、はい、まあ、そう、まあ、まあ、断食にならないようにケア してたけど、まあ、ちょっと行き届かなかった。なるほど。なので、まあ、ここでアイドルやりたいって言って、まあ、じゃあ責任も取るよっていう形になりました。はい、でも写真だと西ね、かわいいよね。これ西超かわいい。でもチャリンしてるんですよ、ここ一応ね。そうなんですよ。恥ずかしいのかな、ちょっと出してくるんで。いや、あのね、照れちゃう、うん、ですよね、多分かっこいいのとかかわいいの多分できるのに。そうですよ、だって恥ずかしい。美人だ、ね、確かにね、綺麗だよね。超かわいい。ね、かわいいよね、本当に。確かにミュージックビデオ一人だけ変顔してた、ね、異色でしたよね、うん、結構。まあでもなんか曲調的には合ってたけどね。そうですよね、あの雰囲気は。かっこいい。すげえいいの。じゃあ今は、うん、はい、まあ、その新しい曲っていうのを今作ってるの？そうですね、今とりあえずライブは私の曲でやって新しい曲を作ってるところです。なるほど。いや、今後はどうなっていくんですか？どうなっていきたいですか？行きたいですか？うん、はい。こっちは、はい、はい、はい。3年後に武道館行って、その後 M ステ出たいです。そっか、M ステがやっぱ出たいのね。あそこで見てた。少年院で見たから。少年院で見てたよ。思い出の。どうしてもね。どうしても。奴らに、ね、夢を与えたいのね。かっこいい。今いる奴らに。少年院のみんな見てる。テレビ朝日からみんな見てる。それかっこいいな、でもちょっとな。今寝てる。それ超かっこいいわ。今は寝てるよ、今。それ目標に行こう。9時寝るから。だから M ステから、そう、M ステから。M ステから言うのね。そうか。そのいいのみんな見てる。それ M ステで言っちゃダメ。みんな見てるだけしとこ。みんな見てるって言ったら。ちょっとね、ごまかしてね。通じるから。オッケーオッケー。うん。タモリさんびっくりしちゃうから。なるほど、3年後までにってことですか？武道館3年を目標にしてる。なるほど、3年いないね。いいですね、はい、確かに。さやかちゃんはどうですか、うん、今後は。でも結構メンバー全員で3年後には武道館絶対行きたいねって感じです。そうなんだ、目標は。私も武道館絶対行きたいです。なるほど、すげえ。プロデューサーもそういうあってんですか、もう3年後に武道館、うん。まあそうですね、3年後にはこいつが開花してる予定だったんですけど、ちょっといなくなっちゃった。ちょこちょこ戻るな、ここに。あ、結構買ってたんですね、じゃあ。次世代エースだったんですけど。なるほど。あ、そうなんだ。みんなね、キャラ出来上がってるんで。そっかそっか。まだこれからの子だったね。どうなっていくかっていうところがね。まあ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 ね。今日の今日だからさ。そうそうそう。もしかしたら、お互いみんな冷静になった時に。あ、もうない。絶対ない。わかんないだろ、それだって。わかんないじゃん、ほんとごめんね。かーの。取り返しつかなくなっちゃった。かーの。どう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 、ね、落ち着くかもしんないからさ。あるかもしんないよ。そうそう、ほらまあね、1ヶ月ぐらい開けてみてさ、まあ、やっぱ、まあ、とりあえずそうまあそうですねって言っとけばね、うん、なるほどね。いや、まあまあ何が、まあね、皆さん何があるかはまだまだ分かんないですからね。はいはい、そこら辺も注目して。チクリがすごい来てますね。チクリ来てますよ。怖いよね、多分。こちらはナイトネーム、大阪の男さんからです。カナノさんは先日ツイッターで、ちょっと待って、何ですか、怖いですよ、なんか先日ツイッターでやったんか、え、何したやったんか、あ、これ大丈夫だ。あ、一応ね、確認。怖いよ、もう。私も初見だからさ、これ。何ですか、何ですか。先日ツイッターで、うん、風俗場の友達が、西野カナの頑張れ私、頑張れ今日も行ってきます、行ってらっしゃい、ハッピーラッキーサニーデーみたいな曲を聴きながら、出勤してるって聞いて、うん、ここ最近で一番泣いたとつぶやいていました。は？聞いてください。聞いてください。あの、私友達、ちょっと待ってくれ。何濃いな、これ。親友がね、風俗場の友達がいるの？そう、親友が風俗場。
人 で, でそれでなんか悩み相談とか聞くんですけど、なんか最近西野カナがすごい怖い歌出してなんかずっと明るくなんか頑張れ私頑張れ今日も行ってきます行ってらっしゃいみたいな曲なんですよ、うん、それ聞きながら出勤に来てるって聞いて、うん、病んでんじゃんと思っていやいや別に、ね、笑ってんじゃん一番泣いちゃってるな最近で一番泣いてる心は一番泣いた絶対嘘じゃんよ絶対笑ってんじゃん大丈夫友達怒られるよ本当に内緒にするいやツイッターでつぶやいてんだもん無理だめっちゃ表に出てんじゃん続いて、ナイトネームナマズさやかさんからですあということはですねヤグさん、さやかさんがツイッターで通行人とか電車乗ってる人の名前を勝手につけるのにハマってます目の前にいるのは坂口慶三と呟いていましたさやかさん、坂口慶三さんはどんな男性でしたかあれですねちょっとダンディーなダンディーなダンディーなちょいひげが生えてて、うん、ガタイがガッてしてる男の人でこうやってグッてさやかのことを見てる男の人が坂口健三さんでした坂口健二さんからかなりねそうですそうね来てる感じですねそうですそうです それから来てますちょっと弟みたいなそういうもうちょっと若い人だった若い人でなるほどねあすぐつけれるんだすぐあじゃあまあ今さ岡ちゃん岡ちゃんって呼んでんじゃん、うん、あ確かにまあそのイメージだけだから全然フルネームちょっとつけてもらっていいですか、はい、安倍優太さんえ安倍優太さん安倍優太安倍っぽいです安倍っぽい安倍っぽいえ絶対安倍ですなんかでもなんかわかる安倍優太俺わかります安倍優太っぽい、うん、あーじゃあ得意なんだねそうえ私も無理かないける頑張りますいけるもう先入観なくして初めて見たちょっと下ろさせてください下ろさせてあーちょうだいちょうだ いフットで街ですれ違った私ねあ、オッケーはいはい通り過ぎました松岡えりさんわかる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 めちゃめちゃいいじゃん松岡えりさんすげーいい名前じゃん松岡えりっぽいよですよねぽいぽいわーすげー松岡えりっぽいこれちょっとわかるすっごいマジであーそうなんだ俺矢口って知らなかったら全然あー松岡っぽいって言うじゃんえりだししかも多分すげえここ最近でさ初めてさそういうのあるからさ新鮮だね、はい、だってずっとさ20年間ずっと矢口まり矢口まりそうですよねさすがにやばい松岡えりに変えようかななんかすげえ新鮮で新鮮ですよね面白いねそれね嬉しいですそう超得意じゃんそうなんですよなんか電車で通行人絶対あの人なりないさんだとか思いながら、はあ、見てます電車とか通行人とかそれ当たったこととかあるのかな逆に確かに答え合わせみたいなえ超したいなんか通行人ロケで、うん、もしかして何々さんですかとか言って電車当たるかどうかそれめっちゃ見たいな普通やりたいそれなんか YouTube とかでやればいいじゃんあ、にっちゃんのチャンネルであ、にっちゃんのいいじゃんにっしんとこでやらせてもらえるやらせてくんないかなにっちゃん、ね、いいですねこれこの子とか名前つけたらどうなのやばいやばいなんでやばいなんですか安倍さんやめなさい安倍優太じゃねえよね安倍優太やめろさあ、次行きましょうこちらナイトネームうさぴょんさんからです、あ、さやかちゃんのことです、自撮り詐欺とか言うけど実物めちゃくちゃ可愛かったです、うん、おありがとう、乳首の場所当てるねって言われて乳首触られました可愛かったですもちろんちゃんと許可取ってくれましたコミュ障で全然喋れなかった私にもすごい優しく話しかけてくれていつも神対応で最高な女の子です本当に神です大好きですありがとうございますこれ女の子女の子ですね女の子なんだでも誰にでもやります私乳首当てる、ね、乳首当てていいつってピュッて当ててるってそんな簡単に当たるのだって縦いってこうやんそうですちょっそってちょっとあ、安倍のえ、いいんですか安倍の乳首当てれんのえ、頑張りますはいえ、でも想像の位置ではここなんですよこっち安倍の乳首うん、当ててもらえちょっとえ、ここ来てくださいえ、ちょ、見えなくないえ、こっちがあ、こうみたいなあ、そうか、こっちがこそうダメじゃん、だってこうどういうことどういうことずっと言ってんだけどこっち側しか見せたくないですそうなんですよじゃあさやかちゃん下がってもらってこれこうなったら意味わかんない画像がなそうねいつもどうやってライブやってんのよじゃあ、ね、じゃあ阿部の乳首当てゲームなんでそっち側ここ
そう、じゃあ、はやはや、そう、映ってからやって。もう一回、もう一回、もう一回、もう一回。ここですよ、ね。あ、すごいさん。なんで？え、わかるんですよ。すぐわかるよこれ。ちょ、松岡のも当ててよ。松岡の乳首。いや、松岡の乳首。松岡はいいよ。すごい当たんだもんだって。すごい早いよ。なんか流れ作業みたい、こうピャーって言ってパッて。あれすごいこれ。え、何感触があんのそこで？なんかあここだなっていう。なんかすっごい あるじゃないですか。ちょっともう一回誰かやって。こういう。あ、かむ、いきますか。カモン。いいか。カモン。すっごいもう作業みたい。なんかそういうなんかそういうさやばい特典会いいですか？この特典会楽しいな。すごい早いでしょ。これすげえわ。いけるわ。これすごい。いいわ。もう一回。もう一回。ちょっと早い早いの。このね、ちょっとまだやめて。早いの早いの。すぐ早いから。いくよ。じゃあ、よいよ。あ、いや、すごいすごい。なんかそういう。なんかそういうなる人形みたいな。あ、こういうね、昔の。いい声です。かわいい。すげえ。これファンの人にやるんだよ。やるんですよ。これでも楽しいかもね。ですよね、盛り上がる。面で、なんか、あ、話せないのかなってことかは、ちょっと乳首当てさせてとか言うと結構盛り上がるんですよ。優しい。楽しいですね。だからね、神対応でって書いてあるよ。嬉しい。これめっちゃいいですわ。自撮りで詐欺とか言うけど実物めちゃくちゃ可愛いって言われて。え、多分残像ですねそれ。残像なんだ。残像。いや、もっとね、自信持っていいんじゃないですか。頑張ります。いいですね。名前つけれるし乳首当てれるし。いろんなね、すごい特技だ。いろんな特技。さあ、ここでちょっといた CM に行きたいと思います。 CM の後は判定です。はい。いや、今日早いですよ。早い。濃いの、濃いの、超楽しい。すごい、もうね、 CM 中のこと全部喋れない。ほぼ喋れない。すごいのよ、本当に。さあ、それではですね、ちょっと判定いきたいと思います。はい、どうですか設定がね。設定がだからその枠、うん、ここがまあ正統派アイドルだとしたら、それ以外の枠でも、うん、アイドルできるんだぞというのはちょっと飛び出してるというか。そういうことで合ってる、ね、そういうこと。そういうことだよね。だからそこはまあ設定は近いというか、ちゃんとしてると思うんですけど。ありがとうございます。そしてやんちゃ、超やんちゃよね。まあそうですね。いや、めちゃめちゃよ。うん、まあ大森ちゃんはしっかりしてて、もうやっぱ ね、やんちゃやんちゃがいるからね、やんちゃに引っ張られちゃうね、やっぱね。これはまあそうです。でさっきね、予想してもらったんだよね。うん、そう。どこだったっけ？ね、めっちゃ振り切ってる。振り切ってる？やんちゃ感が？そう。でも真ん中。真ん中この辺？そうそう、だからガチガチでもブレブレでもなく。なんで決めるの？真ん中。なんでそんな決めてくるかなって予想してた。そうね、でもね、相当やんちゃ。やっぱ西もいるしね。そっか、まあこれやんちゃだな。でもまあ大森ちゃんがいるから設定をちゃんとしてると思うのよ。ってことは設定ガチガチの方ってことですね。私こっちかな。ガチやん。こっちでガチやん。ガチやん、まあ、ガチやんだ。だいぶやんちゃ。あ、目立つ。これだ。いや、すげー、目立つ。やった。いや、これで覚えてこない。いや、これすごいな。本当に一番左、嬉しい。いや、やったよ。飛び出せないね。やっぱね、嬉しい。もう飛び出せないね。かなのちゃん、半端ねえぞ、これ。いや、これはなかなかですね。かなのちゃん、紐解いてったらもっとだと思うもん、うん、私。そうですね、確かに。だから、まあ、これからね、ノートに、うん、テレビで言っていいことと悪いことをちゃんとこう確かに書いて、うん、この番組はね、基本大丈夫なんですけど、緩い方ですよね。地上波のゴールデンとか行くと本当やばいから、うん、お花見のせいだからコンプラとか知らなかっただけだから。そうそう、いつもは大丈夫だよ。千里さんの方は大丈夫です。なるほど。今日はね、全然セーフだった。はい、これ以上行くとやばいなっていうのはちょっとチラッとあったから、はい、うん、ちょっとノートに書いてみよう一回。 OK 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 OK。 いいですね。さあ、それではですね、プレゼント当選者の発表に行きましょうか。はい、行きましょう。はい、こちらチェキが当たった幸運な方、はい、じゃあ、さかちゃん、はい、お願いします。せーの、超元気さんです。はい、超元気さん、おめでとう。おめでとうございます。はい、チェキが届きますので待っててください。そして、それプラスですね、こちらですね、うん、こちらの方にメッセージを入れてもらって。あ、おかしいな、クッキーじゃなくて。ここにクッキー入れないでください。さすがに。もう絶対クッキーだ。違います、違います、クッキーは入れないでください。クッキーはごめんなさい、並んで買ってください。メ
ッセージを入れてもらって、これもお送りしたいと思うので、はい、お願いします。こう順番に超漏れてんの入れて最後締めてください。はい、ありました。メッセージをですね、ちょっと吹き込んでもらって、吹き込んで超元気さんに、うん、お願いします。吹き込むんですか。そうそう、うん、これ入れなくていいよ。これは入れなくていい。これも入れ、これは別でいくから。これはメッセージだけ入った袋。あ、違う、あ、違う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 、チェキ噛まないで。チェキ食べちゃダメ、チェキ食べちゃダメ。チェキ食べない。じゃあこういうことです。チェキ、チェキ、あれにあれに、これを、ここにあるの。なんでチェキにあるの。何やってチェキに。これ見えなかった。これずっとあったんだけど、ずっと座って持ってたじゃん。あ、いいよ、そういう感じ。あ、違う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 わよ。メッセージを入れるの。そこに、あ、ちょっと先やってさえわかんない。え、うん、なかった。あの、よろしくねみたいな。ありがとねー、ありがとねみたいな。超元気、超元気でいてねとかで。そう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 、さすが。え、超元気、超めっちゃ名前ダサい。最低だよ、最低だよ、おい。せっかく当たったのに。超元気、あのこのチェキね、めっちゃ漏れてるよ、イエイ。閉めて、閉めて、閉めて。はい、違う違う、知ってるこれ。ジップロック知ってる。怖えよ。さあ、ちょっと次回の告知だけしましょう。先にね、そうですね、先にね。はいはい、じゃあ岡ちゃんお願いします。はい、ということでですね、次回はですね、こちらです、ドンということで、はい、10月6日、今週の土曜ですね、開催される極厚アイドル2018のグランプリイベント、はい、こちらの様子を、来週は流そうと思います。たっぷりと、はい、はい、ぜひこの7組がね、戦って出てグランプリ決まりますので、うん、はい、その大会の模様を、はい、よろしくお願いします。お願いします。さあ、うん、ということで番組もそろそろ終わりなんですが、はいはいはい、中野の勝手にグランプリ決めんの。決めるなよ。決めるな。決めちゃダメ。決めないね、勝手に。やんちゃだな、おい。これはやばいな、怖い怖い、本当に。じゃあちょっと最後に告知などなどありましたら、はい、どうですか、おもりちゃんいきましょうか。はい、はい、10月30日続ライブ出演いたします。コムスプレゼンツ、10月13日に新木場コーストに出演いたしますので、よろしくお願いします。あ、新木場コーストなの。はい、あれさっき、あれ一緒じゃん、リリカルスクールも確かそうだね。今度ファイナルでツアーでラストって言ってたね。なるほど、見てください。え、最初にそこでやんの。あ、最初はリキッドルームで、はい、え、すごいじゃん、はい、贅沢ものです。だってこの間結成されたばっかだもんね。はい、わー、さすが。デビューがエビスすごいね。恵まれてるんですよ。マジで本当だよな。いや、そうね、だからまあすごいよね、うん、やっぱ大森ちゃんがいるからそこで引っ張ってこれるっていうのもあるんで、すごい、矢口さんほど華々しいデビュー飾った方がリキッドルームすごいねって言えるほどの人生経験を得たの、すごい、すごい話ですね、なんかすごいって思っちゃった。いや、ちょっとまだ分かんないことあるんで、また遊びに来てください。はい、はい、ぜひお願いします。これから応援してますんで、よろしくお願いしま